どうも、潜入オイリです。今回の潜入先はこちら、広島県呉市にありますハガクレという包丁屋さんに行ってきました。今回はこちらの村上さんという方とたっぷりお話ししてきたんですね。この村上さんは本当にお客様思いで、もうお話聞いてるだけでも幸せな気持ちになりました。なので今回の動画ぜひ最後までご覧くださいって言いたいとこなんですけど、時間見てわかる通り2時間半というね、もう過去最大の長尺動画となってます。もうそのくらい濃く、そして面白い内容となっておりますので、ぜひゆっくりゆっくりお楽しみいただけたらと思います。それで後半はですね、広島の観光地だったりグルメ情報っていうのも少しお届けしますので、ぜひご覧ください。それでは本編へどうぞ。ちょうど今来たので、エトエさんのですね、これちょっと特別な分なんですけど、緑の絵で、綺麗。漆の分ですね。これもちょっと特殊な絵なんですけど、はい、このパターンがあってですね、偶然ですね。偶然ですね。本当さっき届いたものなんで、これこんな感じですね。ちょっとまあ色が、てか綺麗。こういうタイミングで、これ候補なんですけど、はい、もう全部くださいって言ったんですよ。はい、絵ができた時にどれがいいですかって言われて、全部くださいって言って、はい、でこの中で多分1種類か2種類か選んで、それをちょっとシリーズ化したいと思って。そうだから、緑を基調にして、その日本 の, その豊かな自然とかを表現してもらったです、ね、結局そのオリジナル、まあ、うちのオリジナル商品というか、はい、当然その職人さんが作っておられるんですけど、そのコラボ商品っていうんですかね、はい、カテゴリー的にコラボさせていただくことによって、はい、オリジナル、うん、オリジナルにはなるんですけど、はい、そのやっぱり鍛造とか手作りだからこそできる、はい、機械生産品だったらこんなこと絶対無理じゃないですか、はい、企画決まってるんで、はい、だからそうじゃなくて、手作り鍛造とかそういったところで、まあ、絵にしてもそうですけど、うん、漆塗ったりとか、はい、木の絵、漆の絵なんかまさにそうなんですけど、はい、でそういったところで、オリジナリティっていうか、はい、独自性独創性とかを出せるので、そこがまたいいとこかなと思います。そこがやっぱり、普通の包丁やとはまたちょっと違うところかなと、うんうん、自分で企画して自分でイメージを膨らませて、さっきの山本さんみたいに相談して、こういうテーマでこういうイメージでって伝えて、でそれがまあ形になるっていうところがすごい面白いところかな、はいはい、特にこの、こちらのですね、ありがとうございます。これフィッシングナイフカイデンって言って、海に伝えるって書くんですけど、これ山本奈緒さんって言ってですね、こちらの伝統工芸士の山本奈緒さん、この方に作っていただいた、まあ、はい、うちだけのですねオリジナルのフィッシングナイフなんですよ。釣り人向けに企画したもので、はい、そう、ホームページ見させていただいたんですけど、なんか釣り人多いんですか、やっぱり広島だからこそとか。ああ、やっぱり多いと思いますよ。そういうこと、うん、これもなんですけど、ね、これもナタ包丁といってですね、ナタ包丁、これも私のところだけなんですけど、はい、結局ナタと包丁のハイブリッド、はい、っていうところで、これ多分どこもやってなくて、はい、まあ、そういう発想が多分今までなかったと思うんですけど、ナタはナタで、で包丁は包丁だったんですけど、はい、こういうのはなんですかね、まあいいとこ取りっていうか、まあそういったところで、はい、ちょっと見ていいですか。これもオリジナルのシースなんですけど、はい、このケースおしゃれ、おお、こういった形なんですよ。どうぞ。ありがとうございます、失礼します。これで巻きもいけますし、はい、で当然まあ両刃なので、両刃の出刃としても使えるし、まあ梨割りとかですね、魚の、まあ、タイのカブト割りもできるし、はい、でまあ
通常の料理で使おうと思ったらまあ十分使えるサイズ感ですし、例えばあのかぼちゃ切ったりとかね、硬い野菜とかも切れますし、はいはい、見たことないですこれ。あ、ないでしょ、はい、僕が企画して、はい、あのお願いしてできたものなのでどこもないと思います。すっごいよですよ。 でその重量感があって、はい、やっぱりその割る時のね、その重さそうですねっていう意味でも、でやっぱ独特だと思いますこれは、うん、でカシの木を使って、うん、でここリングね、はい、あれして始めて、あ、山本さんですね、山本さん、はい、越前山本直さんですね、はい、こういったのもあります。超ありがとうございます。これいいですよこれ、ね、これなかなか ね、あのまあアウトドアやる方とか、はい、まあよくあの見ていただくんですけど、はい、そういったのもありますし、まあ魚でね、やっぱり魚系の包丁っていう需要が多いんで、うちの場合特に、まあ、こう締め包丁とかですね。ああ、なるほど、うん、締め包丁、これはまあたくさんは出ないんですけど、はい、やっぱり漁師さんとかね、うん、釣りやる方とかもしたりとかもありますし、で今、まあ出歯とか柳葉系は、はい、まあ、薄歯もありますけどこんな感じなんですけど、はい、結局日本の包丁ってその日本のその食文化と当然絡んでて、それとともにこう発達してきた歴史があるじゃないですか、はい、なんで特にうなぎ用の包丁なんかそうですけど、うなぎ先って全国にいっぱいあるじゃないですか、ね、はい、すごく面白いと思うんですよあれ、はい、ね、あの関東、江戸型、はい、京型とかね、はい、大阪とか九州とか名古屋とか、はい、でそ、まあ、これが、まあ江戸型、はい、関東型ですよね、はい、なんですけど、それと同じで、はい、突き詰めていくとですね、うん、まあ、アジ切りとか、はい、まあ、サバ切りとか鮭切りとかあるじゃないですか、マグロ切りとか、はい、で瀬戸内ってすごく、まあ、釣りが盛んで、はい、まあ、自然も豊かなのでいろんなその魚が釣れるわけですね。なんで私今企画してるのはメバル先っていうのを企画してるんですよ、うん、メバル先包丁、メバルに特化したメバルをさばくための包丁だからまあ今ある形って日本の包丁ってまあ当然すごく種類が多くて、それって食文化、日本のその、まあ、食に対するいろんな方の、はい、その何ですかね、思いが詰まってて、それの試行錯誤の繰り返しの結果今こういう形になってるわけじゃないですか。デバ包丁なんでこんな形になったのかとか、そうやってやっぱりすごく細分化されてきたと思うんですよね。だからそういうその先人たちの英知というか、そういったところがすごくやっぱり大事にしないといけないなと思って、でまあそれはまあ、まあ現代風にというか、そこも もっとより突き詰めていくと、さっきのじゃあメバル先があってもいいんじゃないかっていうなので、はい、魚用の包丁っていうのは私ももっともっと突き詰めていきたいと思ってます。で、葉隠れさんとこ行ったら、はい、魚用なら何でもあるよみたいなハモ切りもあるし、鮭切りもあるし、マグロ切りもあるし何でも揃っとるで、あっこ行ったらみたいな感じで、魚用なんかが欲しいなって思ったら、あっこ行っとけみたいな風になればいいなと思って、で今いろんなものを企画したりとか。そうなりますよきっと、ハガクリイコール魚系強いみたいな、魚系強いって、ねね、なったらいいですね、はい、ちなみに、レパートリーとしては、はい、なんかまあ材質でも、はい、例えば、まあ、白から青まで扱ってるとか、はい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 、そういったことも教えてもらっていいですか。あ、そうですね、材質は本当いろいろで、はい、まあ、白、はい、白髪二号だったり、ね、はい、青髪だったり、はい、で銀さんだったり、まあ、いろいろですね、はい、こちら辺なんかは V 金15なんで、はい、こちらまあ錆びにくいですし、ですごくこれこれ北岡秀夫さんって言って、こちらの方ですね、はい、北岡秀夫さん、北岡秀夫さんなんですけど、から作られてる、これ鱗落としがついてて峰の部分に、はい、でなおかつその V 金15なので錆びにくいっていうこともあって、あとこのサイズ感ですよね、はい、でちょっと短すぎるかなっていう思われるかもしれないんですけど、一般的に、はい、だけどこれで十分割と大きいこうチヌとかタイとかをさばけるんです、うん、これはよく出ますね。なるほど、人気です。これは使いやすそう、これ人気ですね、はい、すごく、はい、であとはまあ
こういうちょっとあの切りつけ型の出歯。切りつけ出歯ってなかなかないですよ。そうですね、これも私が、お願いしました。これナブラっていう、まあこれかうちだけの呼び方なんですけど、はい、ナブラってあの、釣り人言葉っていうか、はい、漁師言葉でハマチとかブリとかの大きい魚多いじゃないですか、はい、あれが小魚追っかけて、はい、海面まで追っかけてくると、はい、海面がブワーってこう波立って、そういった魚がこうボコボコボコってこう出てくるんですよ、海面、はい、その状態をナブラって言うんですけど、ナブラ、ナブラ、ね、ナブラって言うんですけど、はい、そのナブラっていうあの名前にして今出してます。おお、本来まあもう少しあるんですけど、はい、うん、今はまあちょっとこんな感じで、でまあ7寸8寸で、特にあの 主婦というか、まあ一般家庭向きにはやっぱり8寸9寸いらないっていう方多いん で、はい、でそういう方は7寸をおすすめしてます。うん、主婦の方とかね、スーパーでサク買ってきて引いてみたいな方が多いので、あとまあまた板がちっちゃいとか、はい、そのあのキッチンが狭いとか物理的な理由もあるんですけど、はい、そういった方はやっぱ7寸がちょうどいいって言われますね、はい、うん、いやこれ6ですよね。6も珍しいですね。そうですね、これもそうです、6も僕がお願いして。6欲しいんですよ。あ、そうですか。6あったらいいんですよ、ね、6あったりですよね。でも僕もそのいや7までいらないんだけどっていう方もやっぱいらっしゃって、その方向けに私がこう、はい、だから北岡さんも普段多分6寸柳刃って作ってなくて、はい、でそこを、まあ、お願いして村上さんがお願いして、はい、多分こいつめんどくせえなと思われてるかもしれないですいつもなんか細かいこと言ってくるなみたいなあ、でも北岡さんほんとすごいいい方で、はい、めちゃめちゃ聞いてくれます、僕 の困った、あ、困らせる要望を、はい、すごく聞いてくれて、で、何でも言ってくださいねって言って、あの北岡さんの方もあのどんどんこう新しいことに、はい、チャレンジ していきたいから、はい、何かあったら言ってくださいねっていつも言ってくれますね。今北岡さんにお願いしてるのはここ今ないですけど、貝先のちょっと短めの貝先をお願いします。その短めの貝先は何用かっていうと、キスとか、はい、まあ、こっちで言うとあのギザミって言うんですけど、その、はい、標準和名は急線って言うんですけど、はい、ベラですね。あ、まあちょっと細長い魚、はい、キスとかベラとか、はい、カマスとか、まあ、そういったちょっと細長い系の、カマスやりやすそうですね。そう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 、絶対やりやすい。あのそういうこう細長い系の魚をさばくのに適した貝先を今お願いしてます。多分ねこのぐらいなんですよ、長さこのぐらいで、形は貝先なんですけど、はい、貝先よりさらに短くて、これも自分私からこう言い出したあれじゃなくて、やっぱり要望があってですね、お客様から。そうです、そうです。釣り人ですね、釣り人からすごくいろんなこと言われて。それ聞けるの強いですね。そうなんですよ。でキスやっぱね、あのマニアックな釣り人多くて、例えばあのキス釣りだったら、まあ、投げ釣りなんですけど、はい、キス釣り、投げ釣りの中でもキス釣りしかしない人とかいるんですよ。もう特化してもう俺はキス釣りしかせんみたいな人とか、はい、まあ、キス釣りしかせんけん、わしはあれじゃないと、あのキス用の包丁が欲しいとか、そういう方が割といて、だからそれもまあ聞いて、はい、でそれをまあ、こちらの中で、ある程度こう今噛み砕くというかして、職人さんに、まあ、ラフのデザインとか書いて、はい、こういう要望がありますと、作ってもらえませんかと。で、大体って第一声で、村上さんまたみたいな感じなんですよだけどしょうがないね、作るかみたいな大体 OK してくれます。まあもう本当無茶なことね、あれは、はい、知った時はあの当然はっきり断られますけど、でも山本直さんもそうですし、山本直さんも注文家事っていうか、やっぱりそのそういうの得意な方なんですよ、山本直さん。注文を受けて、はい、でいろいろこう話し合って、で、じゃあどういう風なのがいいですね、はい、ここまではできますとか、はい、これはちょっと無理ですとかといろいろこう話し合っていって、そのお客さんが求めている包丁を作ってくれるって、
まあ一般客はちょっとあれですよ、はい、だからまあその例えば私なんかがあのこういう要望でとか、はい、こういうのはあの作ってもらえませんかとかって言うと山本さんもうんって言いながら作ってくれますそれがこう、まあ、これだったりこれだったりこれだったりするんですけど、はいまあ、ありがたいですよ本当ありがたいですね、うん、でこんなのないでしょ、はい、まずそのないですないですこんなあの絵を丸めてやってとかでこれもあのすごくこだわりが詰まってて、まあはい、反対こんな感じなんですけどおー、うん、反対っていいですかありがとうございますあこんな感じなんですよなるほどでこれってあの釣りをする方にとってすごいメリットがたくさんあって、はいでまあ、この上は、まあ、鱗取りなんですよ、はい、でこれちっちゃい例えば背びれの近くとかあの、まあ、細かい鱗とかを取るときにこっちの鱗取り使ってこっちはまあ大きい、はい、あの鱗を取るのに、はいまあ、適してたりするんですけど、はい、であと、船とか、まあ、遭難した時なんかロープを切るのに、はい、あのここの溝をあてがってですねで、まあ、その辛い地っていうかこのだったら滑ってですね、はい、結構切りにくいんですねロープ、はい、あの濡れてたりするとだけどここをこうロープって編んであるじゃないですかであの溝に当ててこう引く力を入れて引くとロープが切れやすいとか、まあそのまあ、ちょっとサバイバル的な要素もあるんですけどそういう意味もあったりとか考えられてますねそうです、はい、でここはまあ指を乗せやすいように、はい、あの人差し指でも親指でもいいんですけどす、ね、あのちょっとこうカーブさせてるんですわざと、はい、いやここめっちゃ気持ちいいですよ気持ちいいでしょこのあるそう心地いい であとこの持ち手のとこも、はい、あのちょっとテーパーになってて本当だ。なってますね。まあ、上から見ても横から見てもまあテーパーになってて、はい、これがあの意外にもですね、女性の手にしっくりくるっていうことが分かって、これはあの意図してたわけじゃなくて、はい、後からお客さんとかに教えられたんですけど、釣り全くやらない方が結構買っていかれるんですよ。感動して、なんかその方あのそういう方ってあの何が良かったかっていうと、手に馴染むって言うんですよ。持った時にでそのテーパーじゃないですか、はい、自分で一番しっくりくる場所ってあるんですよどっかしらあるんですよ、はい、だから割とそのどんな方の手にも合うしであの力がなんていうんですかね、まあ、握りやすいっていうか、はい、そういったところがあってで釣り全くしないんだけど欲しいって言って買っていかれる方いますね女性でいやこれ握ってみないとこの良さ分かんないですねそう分かんないですよ、 いいですよこれこの置く位置全部フィットしてますこの親指と細い、うんええ、そうそうだからその辺もすごくあの試行錯誤して、はい、山本さんとこうあのちょっとこっちの方がいいんじゃないかとかこの形の方がいいんじゃないかとかっていうのをまあいろいろ打ち合わせした上で、はい、まあ差し付けがこの形になったっていう感じなんですけどなるほどいやめこれいいなでまあ釣りって結構やっぱり動作が激しかったりまあ、はいまあ、落としちゃったりとか磯の上で歩いてて踏んづけちゃったりとかっていうこととかも想定して一応こうインテグラル鍛造っていうかこう一体型ですよね、はい、絵をつけずにあえて絵をつけずに一体型にしたっていうところがあって、はい、逆にそれがまあ、デザイン的にもすごく独特で女性とかにも受けたっていうところはあるんですそうですね独特ですもんね独特ですねで一番嬉しかったというかあるお客さんが、はい、以前その手を手術してて強く握れないとでも料理は大好きなんだとだけど自分の手に合う包丁が見つからなくてもう料理諦めてましたって言われたことがあって、はい、その方がこれを見つけてもう諦めてたけど、はい、もう一回料理ができるって言って感動して、はい、買っていかれましたねそれは本当にああよかったと思いました だってこういうテーパーでこういう大きさ形の包丁って、まあ、まずないじゃないですかないですでその方がどこの包丁に行っても合うものがなかったとでもやっと見つかったとで10年以上もう料理諦めてた料理する時に要は痛みが走るらしくて、はい、でもうすごく料理は好きなんだけどもう一生できない自分で作れないなと思って諦めてたけど、はいなんかそのやっと見つかりましたみたいな出会ってよかったみたいな感じで言ってくれてその時はああって思いましたよかった
あ、で、これが絵なんですよ、はい、特注のこの、その回伝っていうこのフィッシングナイフ用の絵なんですけど、はい、これちょっとどうぞ。で、あの下にあの水抜き穴もちゃんと設けてて、本当だ。で、まあどうしてもやっぱ船の上とか、はい、海の近くでね、あの海水かぶったりとかもするので、はい、で、まああとこうカスタムするのにこう紐通したりとかですね、はい、まあここからね、あの真水でジャブジャブ洗ったりとかもできるし、水抜き穴つけてるんで、うん、考えられてますね。そうそう、これでもう、うん、全員かかってそうですね、ありがとうございます、ね、っていう感じで、ちなみに、まあこれって材質的には何ですか、ね、これ銀酸です、ね、銀酸なんですね、銀酸なんですよ。で、これ、まあ、カイデンの、あの初っ端に作ってもらったのがこれ、はい、まあ初期型っていうか、まあ、これが基本なんですよ、はい、これがまあ、はい、あ、ありがとうございます。これがカイデンの基本形で、はい、で山本さん進化したんですよ、実はあの山本さんに言って、はい、その時にちょっと別のものをお願いしてて、はい、これ形は全く同じなんですけど、はい、骨すきにしてもらったんですよ。骨すき包丁、これ骨すきですね。うわ、まあ、要はその釣りっていう要素を排除して、はい、鱗取りとかも取って、はい、でその溝とかも取って、はい、ストッパーも取って、まあ、純粋に骨切り、はい、骨すきの形にしたのがこれバージョン。天才ですか。で、それでもう一個ちょっと山本さんに無理を言ってお願いしたのが、はい、これ回転別調って書いてあるんですけど、はい、まあ、特殊、別あつらいですね、はい、これ別バージョンで、ありがとうございます。これは試験的に作ったんですけど、はい、初期型よりも、まあ、ここをなんですかね、鱗取り先端取って、まあ、締めるのにですね、こう入りやすいようなイメージにしたのと、はい、なるほど、そうそうそう、骨付きの鱗取りありバージョン、あ、そうそうそう、骨付きの鱗取りありで、ここの溝も取ってあります。なるほど。なのでこれは全然量産というか、はい、何十本とかでは作ってなくて、ああ、そうなんですね。すごい、これはね、ユニークだと思います。なんで、まあ私は職人さんじゃないので、はい、そのものづくりはできないんですけど、プロデュースというか、その、はい、企画して、まあ、世に送り出すっていう意味では、はい、いろいろとこう、まあ、アイデアでですね、はい、出せる部分があって、はい、でも確かにお客様の声を届けるっていう意味ではかなり強いですよね。そうですね、やっぱり現場の声というか、はい、使い手の声を直にこうフィードバックできるので、はい、そこはすごく私は強みだと思ってるんですよ、はい、特にその魚釣りをする人はこだわってる人多いし、結構まあ、無茶なというか、はい、いろんな要望が出てくるので、まあ、その辺りをこううまいことこう調整というかしながら、まあ、職人さんに頼んでます。で、職人さんもやっぱり喜んでくださるんですよ、そういう生の声というか、はい、実際作って、はい、売ってるけどその後のことがわからないってよく言われるんですよ、はい、どういう感想を持ってるのかとか、はい、使い心地どうなのかとか、はい、で今回みたいなそのちょっと特殊な包丁ね、フィッシングナイフとかもそうですけど、で作ってもらって、で実際使ってもらってるんだけど、はい、じゃあ実際どうなのよっていうところが届かないんですよね、普通は、はい、だけど私の場合はもう繋がってるんで、実際にこのフィッシングナイフ回転にしても今回使ってみてどうだったよとか、はい、動画送ってきたりとか、締めるときこうだったよとか、船の上で刺身作って食べてるとこの写真とか送ってきてくれたりとか、はい、すごくまあ協力してくださるんですよ、みんなで、これできるまでに1年ぐらいかかってて、私たちの自己満足で世に出したわけじゃなくて、はい、1年ぐらいテストしてるんですよ。実際その釣りで釣りの現場で使ってもらって、はい、どうだったよこうだったよ、はい、こうだったよ、こうした方がいいんじゃないのかとか、切れ味がこうでとか、今回このグレをさばいたよとか、はい、船の上でタイをさばいてみたよとか、はい、ハマチの血抜きしたよとか、はい、そういうの全部試験っていうか1年、うん、1年間かけてテストして、はい、でデータを集めて、はい、で最終形がこれっていうところなので、そういった経緯があるんですね。あるんですよ。
だから本当に独りよがりというか、はい、ただの自己満足で、私と山本さんが盛り上がって、はい、おいこんなやろうぜって言って、釣り人向けでこんなの やろうぜ、面白いよね、はい、みたいな感じのノリではないです。ちゃんと考えてます。ちゃんと1年ぐらい本当かかってますね、はい、だから私も本当現場主義っていうのをずっと昔から、はい、実践 したいって思ってて、はい、まあ、その釣り雑誌の出版社の時もそうですけど、はい、とにかく私は足軽でいいんで最前線行きたいんです、はい、でなんでかって言ったら、やっぱりその現場を見とかないと、物事ってとちゃんと正確に捉えられないと思ってて、はい、でまあこれ一般論です。一般論としてやっぱりサラリーマンでその、まあ、上司というか、はい、上役というかそういうのに行くにつれてやっぱり現場見えなくなるじゃないですか、はい、そうですね。で口ばっかりになるじゃないですか、はい、それが僕嫌で、とにかく鉄砲玉一番先端に立ちてやり持っていこうそれでいいと思ってて、はい、全然そういう、はい、ね、役職とかそういうのは興味なくて、はい、でとにかく一番先端に立って一番先に死ぬタイプですよ死ぬとしたら一番先なんですけど、はい、でもやっぱり現場が一番大事だと思ってて、はい、だから使い手の現場も知りたいですし、はい、作り手の現場も知りたいです、はい、で私は絶対に行けます、工房まで、はい、行って直接お話しして聞いて、はい、でやっぱりその職人さんの思いっていうのを、はい、必ず聞いて、でどういった思いでその包丁作ってるのかっていうところまで聞いた上でここでやらせてもらってるんで、だから足しげく通うことによって、はい、やっぱりその現場で何が起きてるのかっていうのも正確に分かりますし、でやっぱり職人さんってやっぱ作るのがまあお仕事じゃないですか、はい、だけど良さを PR したり、何がどう違うのか、何がいいのかとかっていうのを職人さんが伝えてるわけじゃないじゃないですか。それを代弁するためには誰かいるわけ、必要なわけじゃないですか、はい、それを私がやってるっていう部分ですね、うん、だから職人さんの代わりに喋ってるイメージですかね、はい、だから職人さんのことを知らないといけないし、そうです、うん、常にやっぱり現場に行って会って話をして、はい、まあ酒飲んだりもありますけど、そういった中でやっぱりその必要な情報だったり、はい、なかなか聞けない話だったりっていうのが聞けるので、はい、それをお客さんに今度フィードバックして、はい、この職人さんはこんな思いで包丁作ってるんですよと、ただここで並べてどれがいいですか、あ、じゃあこれ買ってください、はいどうぞっていうのではなくて、はい、やっぱりその文化とか歴史とか、はい、その職人さんの思いとか、はい、そういったのも全部ひっくるめて、はい、私はそれをひっくるめた価値を売りたいと思ってるので、はい、うん、だからその辺はすごくやっぱり現場主義っていうのは大事にしてます、はい、でやっぱりその工房をね見学させていただくと分かるんですけど、この一本の包丁ができるまでに、はい、どのぐらいの手がかかってるのかって、どのぐらいたくさん工程があって、はい、どんなに大変なことなのかっていうのをやっぱり直接見ると、いやーもうね、その、まあ、安売りできないっていうか、はい、もう本当にその正しく価値をお客様に伝えないといけないなって言って、はい、思いますよね、思います。本当にこう身が、ね、引き締まるというか、はい、背筋がピンとするというかね、はい、だからそこを僕はもう見余ったらいけないなと思ってて、はい、だからまあその辺を絶対に現場に行くと、そう現場に行って、うん、工場を見るっていう感じですね、見て、うん、話を聞いて、はい、っていうところは大事にしてます。だから毎年通ってますね、越前も竹風も年にそうですね3回か4回ぐらいは、いや行かれてますよね、すインスタグラム見ても結構行ってるでしょ、ね、行ってますもんねで初打ちって言って、はい、これ古式タンメンって言うんですけど、はい、越前、まあ、竹船ナイフビレッジってとこあって、はい、そこで毎年元日、はい、年明けのだから大晦日から元日に変わる、はい、本当除夜の鐘のタイミングでこれ初打ちって言って、はい、毎年こういう儀式、はい、古式タンメンって言うんですけど、はい、これをやってるんですよ。で
これも毎年行って撮影してます、はい、で今回今年の1月1日は、はい、まあ、黒崎さんだった左です、ね、本当黒崎さん、これ黒崎さんなんですけど、はい、それも行って、はい、この写真撮って、はい、これ村上さん撮られたんですか。あ、そう、僕が綺麗、いい写真ですね。めっちゃいい写真。あの結構自前のこと、自前のものが多いで、いい写真、やっぱりこれもやっぱそうなんですよ、はい、現場を知りたいっていうのがあって、はい、で何のためにこの儀式をやってるのかとか、はい、やっぱりその伝統があるわけじゃないですか、何百年と。そうですね、南北朝時代からそのここにも書いてますけど、あの京都の刀鍛冶、京都の刀鍛冶の千代鶴国康が竹府に移り住んで、そこで始めたのがその越前内刃物のルーツなんですね。刀鍛冶が始めて、で農民たちにあの鎌、はい、鎌作りを教えたのが、まあ、ルーツなんです。うん、で南北朝っていうと、もう本当にもううん百年前じゃないですか、700年ぐらい前の話じゃないですか、はい、何百年前に始めたことをこの21世紀の現代でも同じことをやってるっていう、何なんですかそれみたいなとこ、やっぱりそこがね価値だと思うんですよね。で作り方も 大してというか、はい、あのやっぱり同じようなことをやってるわけじゃないですか、はい、その先人たちが生み出したこの独特のね鍛造っていうかね、火造り鍛造の作り方っていうのを、はい、やっぱり現代の、まあ、職人さんたちが受け継いで、うん、未だにこうやって大切に一本一本こう打って作ってるっていうところの価値を、はい、やっぱり日本人にこそですね知っていただきたいっていう。うん、で毎年打つ人は変わるんですけど、今回たまたま黒崎さんだったので、はい、てか かっこいいですね本当に。そうですよ、これ雪降っててめちゃめちゃ寒くて、はい、なのに黒崎さん途中で腕まくりましたからね。まくってるでしょ。暑いのかみたいな。暑いんですよ。木が幻想的ですね。またそうそうそう、綺麗な写真だね、ありがとうございます。それであとはまあやっぱりこういう書籍っていうかね、はい、やっぱ包丁だけの本じゃなくて広島のこともやっぱ多いですね。地元の食のグルメのこととか、あと、まあ、食文化とか、日本の、日本食のこととか、はい、そういうのをこう多方面から見ていくと面白いんじゃないかなっていう。まあ包丁だけでもまあもちろんいいんですけど、いろんなところから角度から包丁を見つめてみると、そうですね、面白いんじゃないかなと思って。いや、ここの本いいな。あ、ビヨンさんの本。あ、ビヨンさんね。そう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 。綺麗だな。いや、ここは天幕で。ちょっとね、これ流しましょう。あ、お願いします。これはやっぱり動画じゃないと。そうですね。普通に普段 YouTube で見れる、あ、見れます、うん、見れますね。でこれね、もともとは、YouTube、何かっていうと、これが そのサイトなんですよ。私はもうまあちょうどねお客さんが来られた時にこういう形でご紹介できるんで、はい、いいですね、ちょうどまあ分かったっていうか、はい、やっぱ動画あったらね分かりやすいですよね。そうなんですよ、はい、
そんな感じです。ありがとうございます。どこですかね、はい、あとはこっちの方も、そうですね、そっちの方もこれが佐治武さんのがまあ多いですかね、この辺。はい、これ夕食ダマスカスって言って、そう、ちょっと赤っぽい、あの確か銅と真鍮の、あ、そうですね、ダマですよね。そうです、そうです。いや、そう、これを佐治武さんが今、まあ、すごい特徴というか、そうですね、今やられてますね。まあこれはまあね、ちょっと特殊というか、はい、牛刀なんですけど、さや付きの、はい、もので、なるほど、中華っぽい、これ佐治武さんですね。その隣が、これが田中茂樹さん、はい、あのミキの、はい、田中茂樹さんの分ですね、幅切りっていうシリーズの牛刀ですね、はい、でその隣が後藤の宮崎春樹さんっていう、宮崎鍛冶屋っていうところの、これが牛、筋引きですね。で、もともとは、はい、博多包丁って言って、博多の大場さんっていう、はい、博多包丁っていう名前でずっとやられてる職人さんがいて、はい、その方のとこで修行して、で、まあ、出身である長崎に帰って、で後藤で今鍛冶屋されてる方なんですけど、まあ博多包丁っていうのが、はい、まあ、ちょっと独特な形で、はい、まあ、文化包丁に近いんですよ。これがその博多、宮崎さんの、はい、椿包丁って言いまして、はい、まあ、椿包丁っていうのは宮崎さんのところの、言い方なんですけど、まあ、その形が、まあ、博多包丁の形踏襲してるわけですね、はい。でその博多包丁が 何かっていうと、ここにあるんですけど、はい、これですね、これは博多包丁の本なんですけど、はい、大場俊夫さんっていう方がいて、はい、でその方のとこで、まあ、宮崎さんが修行して、うん、結構、まあ、この方なんですけど、はい、まあ、これすごく詳しく書いてあって、はい、本当だ、うん、めちゃめちゃこれ面白いですよ、この本、はい、すごくうまくまとめられてて、うん、でその当時これが宮崎さんですね若い頃のこれ宮崎さんが弟子やった頃のなんですけど、はい、まあ、これが、まあ、博多包丁っていうか、はい、でこの方、あ、これですね、これが特徴なんですよ、こういう文化、はい、文化型というか、うん、これが博多包丁の形で、はい、でこの大場さんっていうのは日本で一人しかいない土俵具、はい、これ土俵具輪か、はい、を作ってる方なんですよね、はい、でだから大相撲の時に土俵を作るじゃないですか、その時に使ってる、作る時に使う輪を作ってる方ですね。めっちゃ重いです。これミニチュアをこの方ミニチュアで作ってて、こんなのとか、え、すちっちゃ、これがライフワークというか、はい、行ったら工房行ったら飾ってあるんですけど、はい、めっちゃちっちゃいですよ、ミニチュアミニチュアがあってそうこれすごいですよ、すっごい器用な方ですね。形が特殊ですね。そうなんですよ。すよ、だからまあ、ここでは博多包丁なんですけど、はい、宮崎さんはその博多包丁をまあ継承して、形として継承して、それをまあ椿、まあ、後藤が椿が有名なの、はい、で椿包丁という名前でやられてます、はい、なるほど。でそれの椿包丁のちょっと幅広、これ銀さんの銀紙3号の、はい、幅広の椿型なんですけど、まあ、マニアックなんですけど中華包丁に近い感じの文化型。見たことない、ない、初めて出会いました。これも僕言いました、これすごいな、椿型で、はい、幅広のをちょっとやってくださいと、はい、これちょっと持ったせて、あ、いいですよ、いいですよ、
っちゃ気になる。これ欲しい人多いんじゃないかな。でもあんまり宣伝とかしてないので。あ、そうなんですね。まあ、ありがとうございます。すみません。どうぞ。うわ、これいいですよ。これいいでしょ。これいいですよ。これいいでしょ。だから泣きりに近いんですけど、はい、まあまあ割とこう万能に使えるっていうか、はい、いや、いいですね。めっちゃ綺麗。本割り込みの銀さんの、ね、銀さんのこれって、これネットで出してないですか？ネットは一応自社 EC サイトには出してますね。あ、本当ですか？はい。でもね、マニアックなんでね、あんまりこう注目されないですよね、普通の一般的には。うん、超ちょっと特殊なんでね。特殊も特殊でも好きな方はもうハマる形だと思います、この形は。欲しいな。で、銀さんでちょっとやっぱりこう打ってあるあれが残ってるんで、うん、このね、美しさですね。いや、この美しさですね。この美しさなんですよ。これこそですね。はい、ちょっと要検討すわ。これも欲しい。これこそですね、やっぱり日本の伝統美、はい、ですね。めっちゃいいぞ、これ。これの、はい、三徳型っていうのもあって、はい、ちょっと待ってください。あるんですか？持ってきました。これ、それはね、ちょっと私がもう個人的に、はい、さっきの話じゃないですけど、やっぱり使い手じゃないといけないと思ってて、はい、自分で使うためにちょっと1本使ってるのがあるんです。やばいよ。あれしてます、宮崎さんに これでちょっと魚さばいてみたよとか、どうだったよ、こうだったよっていうのを連絡したりしてますね。いや、これで、やっぱり僕もあの企画しっぱなしじゃダメだと思ってるんで、はい、企画者が何もね、作ってもらったのにほったらかしじゃまずいじゃないですか、はい、だからやっぱ企画した人が最後までやっぱり実際使ってみてどうだったのか、はい、こうした方がいいんじゃないかとか、やっぱりそれも求められてることなので、はい、そういったのを、まあ、的確にお伝えするために、はい、自分で使うっていうですね、そこはブレずにですね、やっていきたいなって思ってます、うん、そこ私はその間橋渡し役ではあるんですけど、はい、そのお客様、まあ、使い手と作り手、まあ、職人さんの橋渡し役ではあるけど、それをまあいかにこう的確に、はい、こう情報をまあ共有できるかっていうところが大事だと思ってるので、はい、職人さんに対してもそうですし、はい、お客様に対してもやっぱり正しいことをやっぱりお伝えしないといけない立場なので、はいはい、うん、お客様の代弁者でもあるし、はい、職人さんの代弁者でもある、はい、っていうところが私のその、まあ、会社の役割ですかね。まさしくコンセプト通りですね。つなぐっていう、そうですね、つなぐっていうところが、まあ、はい、コンセプトなので、はい、まあ、つなぎですね、はい、使い手と作り手のつなぎ手が私の役割というところです。それはまあ実践しないといけない、はい、まあ、現場に出て、やっぱりできる限り何が現地で現場で何が起きているのかっていうこととか、はい、お客さんどう思ってるのかとか、職人さんがどういう思いで作ってるのかとかって、それを全部こう私を介してこう行き来するというか、はい、そういう流れを作るのが私の役割だと思ってます。はい、素晴らしい。まあだからね、足しげく通いますし、はい、でやっぱり買って売って売りっぱなしじゃなくて、売った人にもこうどうだったとか、うん、フィードバックですね、はい。今回使ってみたとかって聞いて、はい、ここどうだったよ、こうだったよっていうのをやっぱり聞いて、はい、でそれをまたフィードバックしてっていう。ね、その辺がまあ他のまあいわゆる従来型というか、はい、の包丁屋さんとは違う部分かなとは思いますけどね。いや、どんどん進化していきそうですね。ありがとうございます。それがもうマグロなんでね、私泳ぐの止めたら死んでしまうタイプなんで、常にこう動いてないとダメなんです。はい、行動力すごい、すごい行動力。
ありがとうございます。すみません、だからあの五島にも行きましたし、長崎もね、はい、行きましたし、全国あちこち行って、まあ、山本さんともご縁いただいて、はい、でこの矢内さん、矢内さんご存知ですか、はい、矢内さんも今すごいすごく僕、まあ、個人的にも、はい、すごい、好きで、その包丁が、はいはい、で、まあ、矢内さんの柳刃とか出刃も、はい、入ってくる予定なんですけど、はい、今日ちょっとなくて、はい、1個だけ矢内さんの、もう これだけ矢内さんのなんですけど、はい、まあ、これのシリーズで全部黒内の土目のタイプで、出刃、味切り出刃、柳刃、はい、は1回入ってきたんですけど、もうすぐ売れてしまって。あ、そうなんですね。で、次の分今待ってると思います。へ、ですです。あ、まあ、オイリーさんにそう言っていただいて、いや恐縮ですわ。本当に気持ちいいです。聞いてても気持ちいいです。気持ちいいです。ありがとうございます。まあ、やっぱりね、思いがないと伝わらないんでね。はい、うん、ただネットショップだけだとそういう部分って伝わりにくい、伝わりにくいというか、まあ、伝わらないと思うんですよ。はい、でそのネットショップの写真でもやっぱり伝わらないことが多くて、はい、何がどういいのかっていうか、まあ、やっぱりこう実物を見た時のその輝きっていうか、はい、ね、はい、そのオーラというか、はい、その職人さんが打って作ったっていう、やっぱりこうなんですかね、冷たさと温かさっていうか、それが同居してるっていうか、はい、なんか人間味みたいなこの温度っていうのがあって、はい、で鉄なんで、まあ鉄というかね、まあ鋼材なんで、はい、実際冷たいんだけど、でもなんか温かいっていう、その部分をやっぱり手に取ってみないとわからないじゃないですか。はい、その辺がネットだけだと伝わらない。はい、だから実際実物を見ていただきたい、はい、で見て納得していただいて、まあ、私もできる限りのお話をさせていただいて、はい、それでやっぱりその本当の価値っていうところをやっぱり知っていただいた上で、まあ、それでは、ね、欲しければ買ってくださいっていうスタイルですかね。いやー気持ちいい。ここは黒崎さんゾーンですね。あ、黒崎さんゾーンですね。それ全部そこもやっぱりね、回転が早いので、はい、黒崎さんゾーンは割とこう入れ替わるんですよね。割と早いスパンで。よろしくお願いします。お願いします。はい、まず、はがくれさんのコンセプトからどういった強みがあるとか、そういったことを教えていただけたらと思います。はい、そうですね、まあ、私のところはですね、はい、越前打ち刃物を中心に、はい、全国のですね、まあ、名匠という、まあ、腕のいい職人さんが作った、一本一本こう叩いて作った打ち刃物っていうのを専門に扱っている会社でして、はい、で、まあ、強みという部分でいくと、まあ、職人さんからまあ直に、はい、仕入れさせていただいて、はい、でまあお客さんも、まあ、距離が近いというか、はい、いろいろこうコミュニケーションを密にとって、やらせていただいているので、はい、職人さんとお客さんのなんていうか情報共有ができるっていうところが、まあ、強みですかね。はい、まあ、なぜこの広島に、はい、っていうことで、ええ、まあ、おそらく地元っていうこともつながってくると思うんですけど。そうですね、はい、まあ、広島、まあ、呉っていうところなんですけども、はい、まあ、そこに、まあ、そこで生まれ育って、はい、でそこにまあ事務所を構えてるんですけども、はい、まあ、広島である理由っていうのはまあ、まあ特別狙ったとかでは、狙ったとかではなくて、はい、まあたまたまというか、まあ実家をですね、はい、まあそこにこう事務所構えて、はい、やってるので、はい、まあ場所って結局まああまりこだわりがなくてですね、はい、まあここすごく田舎なんですけど、はい、田舎でもですね欲しいっていう方は、はい、結構遠くから県外とかからでも来られますし、なのでまあ、今その、まあ、ネット時代ですし、はい、そのまあ、どこ、まあそのまあ、例えば広島とか大都市とかの繁華街に出す必要っていうのは、まあ、今のところ予定はなくて、はい、まあ、そうする必要もまだ必要性を感じてないですね。なるほど。ちなみにこの、まあ、ショールームというか、はいはい、ギャラリーができて、その創業当時に
このショールームっていうのは出したんですか？いや、じゃなくてですね、はい、3年前ぐらいに、まあ、起業したんですけど、はい、で今年の、7月だったかな、はい、に、まあ、こちらに事務所を移転して、はい、でここの部屋が、まあ、まあ実家なんですけども、はい、まあ、たまたまというか空いてるので、はい、そこにこうショールームを作ったって感じですかね。なるほど。それまでは実物を見たいって言われても、はい、まあ、こういった形でちゃんとお見せすることができなかったので、はい、まあ、そういう意味ではこれができてから結構お客さんが来られるようにはなりましたね。あ、なるほど、うん、まあ、このショールームは完全予約制ってことだったんですけど、そうですね、はいはい、まあ、そのこのショールームのコンセプト的なのってあるんですか？どういう思いがあって？そうですね、まあ、やはり日本の伝統工芸品というか、はい、そういった、まあ、商材なので、はい、まあ、日本的な雰囲気というか、はい、和の感じを、まあ、意識して、はい、でそういうまあ文化的なものだったりとか、はい、で歴史とか、はい、まあ、内刃物のそういう魅力を正しくお伝えするために、はい、っていうところで、はい、まあ、それにマッチした雰囲気作りというか、はい、そういったのは意識してて、なので、まあ、入り口ののれんだったりとか、はい、まあ、こういったなんですかね、配置というか、はい、うん、木を基調とした感じの、そうですね、お庭とかもいいですね、そうですね、はい、そういった感じにしてますね。ありがとうございます。ではここから次の質問いきます、はい、ハガクレさんのもハガクレっていう由来ですね、はい、語源とは一体どういった意味が、ハガクレは、はい、元々はですね、はい、佐賀藩、佐賀鍋島藩っていう、はい、まあ、江戸時代なんですけど、はい、そういった藩があって、はい、そこに古くから、まあ伝わってたというか、その、まあ、人とはみたいな、その人間とはみたいな、その人として、はい、まあ、武士なんですけど、武士の教えをもともと説いた、はい、そういった書物があったんですけど、はい、その名前がハガクレなんです、はいはい、で、まあ、人としてとか、まあ、その武士としてだけの武士道とかそういっただけじゃなくて、はい、やっぱりその人間としてこうあるべきみたいなことが説かれてあって、はい、でそういったのをやはりこう私もこう伝統工芸とかこういう内刃物っていうものを取り扱っているので、はい、まあ、そことそのまあハガクレのコンセプトを、はい、まあ、マッチ、そこの部分がまあマッチしたのでハガクレっていうのにしようっていうところですかね。なるほど。で、まあ、もう一個は、はい、もう一個というかもう二つあるんですけど、はい、ハガクレってなんか葉っぱに隠れてる感じじゃないですか、はい、字で書くと葉っぱに隠れるって書くんですね、はい、で、まあ最初にもつながるんですけど、はい、作り手、いわゆるまあ職人さん、はい、そして、使い手ですね、はい、料理人さんとか、まあ、使われる方で、作り手と使い手の橋渡しをするっていうのが、はい、コンセプトというか、はい、うちの会社の役割だと思ってて、はい、なので、まあ、目立つ表に出るんではなくてやっぱりつなぎ手というかそういったのでありたいっていう意味があって、はい、で葉っぱ隠れてて見えないじゃないですか、はい、おっしゃれ見えないんだけどでも、まあ、影でこう支えるというか、はい、そういう存在でありたいなと、はい、で表に、まあ、料理と一緒で、美味しい料理って、はい、名脇役っていうのがあって、はい、で名脇役っていうのはいい包丁、はい、で美味しい料理って、まあ、その振る舞う先の方々にしか見えないけど、はい、でも厨房の奥に包丁ってあるじゃないですか、はい、見えないところにあるじゃないですか、でもすごく大事な役割してて、うん、その陰に隠れてるけど絶対なくてはならない存在なので、はい、でうちの会社もそういうその表にはそんな出なくて目立ってないんだけど使い手の方にとってなくてはならない存在でありたいなっていう意味でハガクレでもう一つあって、はい、これ後付けなんですけど、はい、ハガクレに、まあ、これ実は私自身一人で決めたことじゃなくて、はい、まあ、コンサルの会社があって、はい、そこの方と、まあ、株式会社にするときに、はい、会社名どうするっていう話になって、はい、で候補考えてきといてって言われて、はい、まあ、候補あったんですよ、はい、で向こうそのコンサルの会社もあっちもあっちはあっちで考えておくからって言って、はい、考えてたんですよ。でいくつか、まあ、5パターンぐらいあって、はい、私も5つぐらい用意してたんですけど、はい、
それで打ち合わせの時に入って出した時に二人とも葉隠れが入ってたんです。はい、うちの提案したのも葉隠れがいいって言ってて、向こうからも葉隠れがどうですかって言われたんですよ。すごくないですか。すごいですね。でなんかってなって二人で、じゃあもう葉隠れしかないじゃないですかみたいな、葉隠れ行きましょうみたいな感じになったんです。もうそれで葉隠れにしました。なるほど、奇跡でした。すごい。でもう一個だから、その、はい、葉隠れってひらがなで書くと、はい、葉がくれじゃないですか、はい、でくれっていう字が入ってるんですよ。はい、くれしのくれです。葉がくれのくれ、はい、で 葉がくれなんですよ。はい、葉ってブレードの葉です。はい、がくれなんです。くれの葉物屋っていう意味になるじゃないですか。ちょっと今鳥肌すごいな。本当ですね。本当なんですよ。だからこう葉れの葉物屋っていうのを、だからなんとか刃物とかが、まあ、まあ一般的ななんとか刃物屋とか、はい、包丁屋とかっていうのが一般的なんですけど、さりげなくその包丁屋であることを社名の中に入ってるっていうですね。くれと葉っていうのが入ってて、でも普通に読んだだけだと何も思わないです。はい、これが葉隠れなんです。これが隠れてる。ちょっと待って、おしゃれだ。隠れてるこの4文字の中にまさに葉っぱに隠れてるように意味があるっていうですね。いくつか当て字できそうですね。そうですそうです、ね、いくつか当て字できそうなんです。そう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 。はい、でまあその葉隠れがおそらく決まって、はい、でおそらくこのロゴマークというかマークが決まったと思うんですけど、はいはいはい、このロゴマークっていうのは ご自身で。いや、これもですね、はい、これもすごく、はい、そこの会社と打ち合わせっていうか、はい、何回もこうキャッチボールして、はい、でこうでもないああでもないって言って、でこのコンセプトに合う、はい、そのロゴマーク、まあ社紋ですよね、はい、どんなのがいいかっていうのをすごくこう議論し合って、はい、で決まったのがあれなんです。であれって、はい、真ん中は鍛造してる歯なんですよ、はい、こう立ってる状態なんですけど、はい、歯がこう立ってて、で周りは炎なんですよ、はい、そういうこと。鍛造して、まあ、火造り鍛造の、はい、をこうイメージをイメージで表したのが、めっちゃイメージできました。できるでしょ。でそれがロゴなんですよ。ロゴじゃない、マーク、はい、社紋なんですよ。へえ。であとはそのこういう炎の流れというか、はい、動きによって、はい、こう成長していく姿っていうか、はい、まあ、会社として、はい、成長していく姿っていうのをあれで表現してるっていうところですね。なるほど、うん、そうなんです。いやー、そういろいろ僕も想像して、まあその日本刀のツバ、あ、そうですね、まあツバもツバっぽいですよね。ツバもイメージはしてるんですけど、はい、結局まあ刀とかツバとか、はい、そういったまあ日本刀であったり、はい、そういう、まあ、包丁であったり、はい、まあ、そういう木造り鍛造っていうところをイメージして出来上がったのが、はい、マークですね。なるほど、はい、いや聞けてよかったです。渋いですね。渋いですね。ね、いいですね。渋いんですよ。ですね、うん、ちなみに突然入られることないですか？ここお店。突然は、たまにありますね。あ、あるんですか？たまにあるんですけど、はい、一応まあ事情説明して、はい、その予約制ですと、はい、うちは予約事前予約制でですと、はい、でなんでかって言ったら、まあ特殊というか、はい、まあ、どこにでもある包丁ではないし、説明商品ですから。はい、ちゃんとゆっくり時間かけて見ていただきたいし、ご説明もさせていただきたいので、うん、予約制にさせてもらってますと、はい、で時間が気にせず、ね、やっぱりこうじっくり、はい、ゆっくりこうこの世界をですね、世界観をしっかり味わっていただきたいのでいう理由で完全予約制にさせてもらってますと。なるほど、っていうふうにしてますね。おー、いいですね、ありがとうございます。まあ密を避けるっていうね、いう意味ももちろんあるんですけど、そうですね、あんまりこうね、他のお客さんがいらっしゃるときにこうっていうのもね、やっぱり嫌なんで、はい、私の方も落ち着かないですし、はい、そうですね、やっぱりこう一組一組ずつこう、はい、ゆっくりこう大切に、はい、ありがとうございま す。では次の質問いきます。このまあ今の仕事というかことをしてて、はい、一番
やりがい、楽しい瞬間、達成感がある時ってどんな時ですか？そうですね、やっぱりその自分がお伝えしたいこと、はい、まあ、価値とか、はい、その職人さんのこととか、はい、こういう内刃物の世界っていうのが正しく伝わって、はい、でそれでまあ共感していただける時、まあ、それですごくこう、あ、伝わったなっていうか、それを感じられる瞬間がやってて、やっぱり、まあ、楽しいというか嬉しい瞬間ですかね。なかなかね、やっぱり特殊な世界ではあるので、はい、だけどもっとこう浸透してほしいというか、はい、幅広くというか、はい、あのこういう世界をこう知っていただきたいなっていう気持ちはあるので、はいはいはい、っていうところですかね。ありがとうございます。次の質問からちょっともう村上さん個人のプライベートなことについています。生い立ちの方から一応、はい、まあ、出身から一応生まれもちょっと何年生まれなのかとかも教えていただけたらと思います。はいはい、昭和51年の生まれで、はいはい、まあ、昭和世代ですね、はい、で、呉市で生まれて、はい、まあ、そのまま高校までは呉市だったんですけど、はい、まあ、大学関西ですね、はい、関西学院大学行って、でそこから、まあ、学生時代は海外にすごい行きたくて、まあ、英語も好きだったので、で交換留学の制度を使って1年間ぐらいイギリスマンチェスター大学っていうところだったんですけど、はい、そこに行って、はい、でまあその経験っていうのがすごく、まあ、あの役に当たってますね今の仕事に、はい、うん、ちなみにその小学校中学校の時に夢ってあったんですか？昔の父親が船乗りだったので、はい、まあ、ここその事務所だったんですけど、はい、でまあ、その会社やってたんですけど、はい、ちっちゃい時はもう本当に船乗りになりたくて、はい、で船が大好きな少年で、みんながだからミニ四駆とか、はい、そのまあとかまあだったりその電車とか新幹線とか、はい、あっち系の乗り物に興味があるのに自分だけ船が大好きで、はい、なんかと、まあ、特殊っちゃ特殊だったんですけど、ね、もうほんと好きで、はい、だからモーターボートとかも好きで、はい、で昔あのおもちゃでボートのおもちゃってあったんですよ、電池で動くやつ、はい、っていうのがあって、はい、そのみんなだからそのミニ四駆とかそっちばっかり買ってるような人気がある時に、はい、自分はその電池式のそのミニボートを買って、はいはい、池に浮かべてとか海でそれやってとかやって遊んでましたで電池なんで、はい、あの水かかっちゃうと壊れるんですよ、はい、で大体買って、まあ、組み立てて、はい、電池セットして走らすじゃないですか、はい、大体1回目で壊れるんですよ、はい、水が入ってきて、はい、電池がもうダメになって、はい、で終わりっていうそれちょっと切ないんですけどそういうのにハマってた時期があって、であと、うん、少年の時、小さい時はそうですね、はい、ほんと船が好きで、はい、で、物心つくとやっぱり船乗りって、はいはい、なんかやっぱりね、あの何ですかね、いいとこばっかりじゃなくて、はい、嫌な部分とか、はい、しんどい部分とか見えてくるじゃないですか、はい、例えばって何ですか？やっぱその危険とか、危険もありますし、はい、で父親あの硫酸運んでたんですよ、コンビナートとかに運ぶ、はい、硫酸危険物をタンカーっていう、まあ、はい、輸送する船なんですけど、そういったのを仕事にしてて、まあ、危険と隣り合わせだったりで、一回まあその出てしまうと、まあ、1ヶ月ぐらい帰ってこなかったりとかもあるし、でまあ大変そうだなとかっていうのとかも分かってくるじゃないですか。ってなるともう船乗りになる夢っていうのがもう消えてしまって、で、あのまあ普通に、はい、まあ、よくある、まあ特に何もあれもないし、はい、乗りたいもんもないし、とりあえず普通科行って、はい、普通科の進学校行って、はい、まあ、やるかみたいな感じの流れでしたね。なるほどありがとうございますただまああのひねくれてたというか、はい、その高校時代っていうか高校入試ですね、はい、高校入試の時に、当時総合選抜制度っていうのがあって、まあ、あの学校が3つあってですね、でその中で第一希望から第三希望まであの受験の時に書いて出して、はい、で下手したらあの希望通り行かないっていうですね、そういう変な制度があったんですよ当時広島県で。
でそれでですね、まんまとですね、第三希望、まあ一番行きたくない、全く興味がない高校に回されてしまって、その時にそのまあ15歳ですよね、15の春ですよ、だからその時にもうあの世の中ってもう理不尽なことがあるんだなっていうのを悟ったっていうか、悟るの早かったです。悟りましたね。もうああだから努力って報われないんだなとか、はい、あの頑張った人があのうまくいかない世の中であるんだなとか、社会っておかしいなとか15歳で、教育ってなんか矛盾あるんじゃねえかとかっていうのをすごく感じて、はい、で高校の時はだからもう全部もう腐ってて3年間、はい、まあなんていうんですかね、うん、まあくすぶってたというか、はい、まあ、うん、学校もまああまりこう真面目に行かずにみたいな感じで、で親にはまあ学校行ってきますって出るんですけど、はい、そのまま図書館に行って、はい、で自習して、はい、で学校嫌だったんで、うん、で周りともあまりちょっと合わなかったりして、はい、で午前中図書館で勉強、はい、で昼飯あの大好きなラーメン屋行って、はい、ラーメン食って、はい、でまあ昼から登校する時もあるし、はい、行かずにそのまま塾行ってあの勉強して、はい、みたいなとこもあったんですけど、まあ、そういう感じだったので、はい、まあひねくれてましたね、うん、結構そんな感じしましたよ、もうほんとなんかなんていうか不満がすごい爆発しそうで、うん、おかしいじゃないですか、だって行きたい学校勉強して得点も取れてて、だけど行けないんですよ、うん、で目標があって、まあ、当時私剣道やってて、はい、で剣道が強い学校に行きたかった、その第一志望の学校ですね、そこに行きたくて、でそれに僕はあの目標がもう中1の時にその目標があったんですよ、はい、で中1の時からそこに向かって頑張って勉強して、はい、でまあやってきたのに、結局それがね、その行きたくないところに行かされて、まあ、剣道部もなくてみたいな感じ で何もする気がなくなってみたいな感じで、ただまあ勉強だけはやっぱり将来のために、はい、あの英語好きだったっていう、そこを絶対海外に行きたかったし、うん、もうそこはまあしっかり気持ちを持って、はい、そこだけはまあやったんですけど、でまあ私立大学、まあ行きたかった第一志望の学校で行けて、はい、まあ当時そのどうしても国立大学主義、第一主義っていうか、はい、至上主義みたいなところがあって、はい、学校の先生ってもうまあ、ここで言うと広島大学ですよ、はい、広大が一番ですみたいなのをやっぱりなイメージなんですね、大体そうやってとにかく国公立に行かそうとするわけですよ、うん、それも偏ってるし、で自分でいろいろ調べて、もう5教科はね勉強しないと、自分が好きな教科、得意な教科を伸ばして自分で行きたい私立大学に行きたいって思うようになって、うん、でまあ第一志望で受かって、で大学入ったわけなんですけど、はい、です。なるほど、ありがとうございます。だいぶだから今思えば良かったんですよ、はい、そういうターニングポイントではあったので、あ、それがなかったらそのままね、順調というか、もう順風満帆というか、こう普通に行って、普通に大学行って、はい、なんていうか、レールの敷かれたサラリーマン生活してっていうので、でまあいわゆるね、会社員やってお金儲けてっていう、はい、安定してみたいなところだったとは思うんですけど、はい、まあ、あれがあったからやっぱり何ですかね、こう視野を広げてくれたっていうか、そうですね、世の中に疑問を持って、そう、世の中に対していろんなこう不満とか疑問とかが湧いてきて、はい、それでいろんなことを考えて、人一倍やっぱりいろんなことを考えて悩んで、はい、でやってきたのがやっぱり役立ってますよね、今思えば。いや確かにね、聞いてそうですね、ですです、ありがとうございます。で、まあ、その大学卒業して、で一応まあどういった職業について、でそこからの黒崎さんとの会う流れとのちょっと流れですね、はい、まず、はい、まあ、留学から帰ってきたのが4年生の夏だったんですけど、はい、まあ、当時も今もかもしれないですけど、やっぱり就職活動って3年生ぐらいから始まるじゃないですか、はい、でその時もイギリス行ったわけですよ、はい、
で就職活動できない、はい、で帰ってきたらみんなもう就職決まってる、はい、周りもうほとんど就職決まってて、はい、で夏なんで、はい、今からどこ行こうかなみたいな感じだったんですね、はい、でもともともうメディア志望だったので、はい、でそういうメディア学科っていうんですかね、マスコミ系の学科、はい、まあ、社会学部っていう学部だったんですけれども、そこに 入ったのもまあそういう理由だったんです。だから新聞記者だったり、まあ、テレビ局の記者だったり、はい、そういったレポーターだったり、そういったところが、はい、に入りたかったんです。うーん、それはもう高校入ったぐらいからそこを目指してて、はい、まあ、そこそその社会の疑問じゃないけどなんかおかしいんじゃねえかみたいなのを突き詰めていくみたいな感じで、はい、なのでやっぱメディア系の学科に入ってそっちに行きたかったんです、はい、ただ帰ってきたのが、留学から帰ってきたのが、まあ、そういう遅い時期だったので、はい、まあ、NHK とかテレビ局とかの、まあ、秋採用っていうんですかね、春秋の秋、はい、秋の方の採用っていうのも、まあ、一部やってたので、はい、そこ受けたんですよ、はい、だからそこまあ最終的に受からなくて、でどうしようかなと思ってた時にその母校の大学事務は募集してるよっていうのを、まあ、ゼミの先生から聞いて、で受けたらなぜか受かってしまって、あ、まあいいやという感じで、はい、受かったわ、まあ、とりあえずそこでいっかみたいな感じになって、はい、でそこに就職したんです、はい、で、そこ で、まあ、2年ぐらいやったんですけど、まあ、父親が、まあ、その仕事の時に怪我してしまって、はい、頸椎損傷して、はい、まあ、ちょっと大変なことになったんですね、はい、でなった時に、まあ、私長男でもあるし、はい、まあ、いずれね、そのまあ、こっちで帰った方がいいかなって思ってたので、はい、まあ、そのタイミング、まあ、早かったんですけど、はい、まあ、まあ、もう帰ろうと思って、で広島帰ってきて、でそしたらたまたまその出版社募集してて、はい、ハローワーク行った時にあったので、で受けたんですよ。でその地元の釣りとかね、そういう、まあ、アウトドア系 その、まあ、釣りがメインなんですけど、そこの出版社に、はい、合格して、はい、でそこから出版編集記者っていうんですかね、はい、として、まあいろんなことやりましたね。撮影とか、撮影もですし、編集もですし、まあ、営業とか、はい、もう全部ですね。一人で大きい会社じゃないので、はい、役割がこう何ですかね、分担というか細分化されてなくて、はい、まあ、ちっちゃい地方の出版社なので、はい、一人で全役しないといけなくて、はい、だからレイアウトも自分でする、記事も自分で書く、写真も自分で撮る、で全部やって、で営業も行く、広告も撮るとかすごいな全部自分なんですよ、はい、でそれをやって、はい、だっていうのがありますね。まあそれもやっぱり役立ってて、はい、今の仕事に全部役立ってるんですよね、はい、外注せずに済むんでね。いやー、つながりますね。全部つながってますね、はい、で当時そのまあ編集長、初代編集長っていうのがいて、はい、すごく厳しい方で、まあ、カリスマっていうんです、まあ、業界では有名だったんですよ、はい、その業界では。で、すごく厳しい方で、はい、ですっごい僕会社の中でも標的にされてて、で、まあ、毎日のようにその朝礼の後呼び出しされて、で、何を注意されるのかって毎日ビクビクしてたんですけど、その注意される内容っていうのが、まあ、仕事の内容ももちろんあるんですけど、はい、なんか何だお前その髪型はとか、お前短すぎるだろうがみたいなのとかいや茶髪とかね、ロン毛とかで注意されるのあれですけど、はい、なんかさっぱりしてるのに、何だお前短すぎるだろうがみたいな、そんなに不自然とか、あと革靴が、はい、に革靴注意されたことがあって、でも何よ、いや何、別に黒でちゃんとね革靴ちゃんとしてんだけどなと思ったら、なんかお前その尖りすぎじゃろうがみたいなちょっと、いやこうじゃないですよ、ちょっとこうスクウェアとですねこうちょっとこう尖ってる感じの入ってたら、はい、うわーいみたいな感じで言われたりとか、でもワイシャツも注意されたことがあったりとか、はい、ワイシャツ今日なんでかなみたいな、なんかストライプ入ってるじゃないかみたいな言われます。でストライプですかみたいな感じで、常識がないんじゃみたいな感じで、お前社会人としておかしいじゃろうみたいな感じで言われたりとかして、
で結局なんか好奇粛清じゃないですけど、はい、結局その見せしめなわけですよ。見せしめで使われてるんだんですよ。僕がそうこういうタイプなんで言いやすかったわかんないですけど、はい、まあでまあそういう風に言われて、でまあもちろん編集とか記事のこととかも言われます。記事例えばこういう表現はダメだと、うん、あダメだって言って、なんでこんな表現使うんだと、うん、間違ってるダメだと、今度から使うなって言われたことを僕は戻って先輩とか後輩とかに、うん、これ気をつけてよ、なんかこれ次はダメらしいよって言って、まあ伝書バトみたいなもんですよ、うん、そういう役割だった、そういう役割だったんですよ。だからまあとにかくいろんなこと言われて、はい、理不尽なこととかも言われて、だけどもう僕それ耐えたんで、はい、もう怖くないですね。何も怖くなくなったというか、もう少々なんかあっても、あんな時に比べたらもう、いやその経験役立ってますね。役立ってるんですよ本当に。だから海外からガーってなんか言われても、はい、はいはいはいみたいな感じで、はい、できるし、まあ当然まあ海外で生活してた時期も長かった、まあ長いというかまああったので、はい、それも経験としてすごく役立ってますし、まあ度胸がついたというか、はい、っていう部分もあるし、はい、まあそういったのが全部ひっくるめて、で出版社で就職して、はい、で結局その一番のその転機っていうのは取材で包丁を、まあ、釣りの雑誌で魚料理とかも扱ってて、うん、まあ、料理の取材とかもよく行ってたんですけど、はい、まあ、そもそもその料理を作る包丁っていうところで面白い人がいるよと、福井に兄弟で伝統工芸士の鍛冶屋さんがいて、その人のとこをちょっと取材してみないかみたいな話が舞い込んできて、うん、でまあ軽い気持ちでなんか面白そうですねみたいな感じで、その社長と行ってくるかみたいな感じのノリで福井まで行ったんですよ。でそしたら、まあ、その相手さんっていうか取材先が黒崎優さんっていう、はい、まあ、まあ今ねすごい世界的にも評価の高い鍛冶屋さんですけども、はい、でその方だったんですね。でそこで知り合って、はい、でまあ取材はさせてもらったんですけど、でその出てきた包丁を見てもう衝撃受けてですね、なんじゃこりゃーみたいな感じですよほんまにこんなね、まあ切れ味もですけど、その見た目もなんなんすかこれみたいな、その美しさというか、はい、ね、そのかっこよさというか、はい、衝撃受けて、そっからがもう転機でしたね。でまあすぐその包丁になるとかじゃないんですけど、はい、もちろんその数年後に、まあ、その出版社辞めて、はい、っていうところに行き着くんですけど、ちなみに出版社は何年勤まれて、15年ぐらいは行ったですかね。なるほど、で黒崎さんに出会ったのは何年前ですか。6年前かなぐらいです。あ、そうなんですね、うん、そこから数年経って、そうです、で黒崎さんと出会った時に、まあ、私は衝撃受けたので、はい、私は衝撃受けたんですよ、はい、ただその一緒に行ってた社長とか、はい、まあ、そこの、まあ、社員とか、はい、っていうのはまあ現場にいなかったっていうのもあるんですけど、やっぱりその、まあ、そこまでのインパクトじゃなかったと思うんですよ。私はすごかったわけです、はい、で、まあそのコラボ、黒崎さんとコラボした包丁をやるっていう風な話で持ち帰って、はい、それ3種類やるっていう話だったんですけど、はい、結局まあその、まあ、いろんな事情があって1種類1本だけ、はい、しか作れなかった。一番右上の分がそうなんですけど、包丁を、まあ、その雑誌社とコラボして特別バージョンっていうことで、はい、やったんですよ、はい、でその時にあとまあ2種類ぐらいやるっていうことだったんですけど、まあ、はい、まあまあそれは実現しなくて、でやっぱそれが心残りだったんです僕、はい、でまあ、申し訳ないっていうか、はい、すごい方ですし、その提案してくださって3種類までやってくださると、特注の包丁を出版社とコラボしたものをやりましょうって言ってくださったのに、まあ、その提案を断らないといけなくなって、それも心残りだったし、やっぱりその黒崎さんってすごい僕は価値を感じたので、自分の中ではちょっと心残りというか引っかかってたのと、はい、やっぱりまあよくしていただいて、ずっとねそのプライベートでもよくしていただいてたので、なんとかそのまあぼんやりとですけど、そういうことが仕事がまあできればいいかなぐらいの感じで、
なんかほんとぼんやりなんですけど、まあ興味はあったので、はい、っていう時期があったんですね、はい、それでその出版社辞めるってなった時に、はい、まあ黒崎さんがもう興味あるんだったらやりますかみたいな感じで、僕の包丁売ってもらえますかみたいな感じで言ってくださって、いやそれありえない、ありえないでしょ。びっくりしてます、はい、ありえないですよ、そんなこと個人相手に、はい、大きい会社とかね、いやそれなんかそのバックグラウンドがあってその扱ってもらっていいですよ、はい、売ってくださいって言うんだったら分かるんですけど、はい、個人でね、そういうあれがないわけじゃないですか、うん、バックボーンもないし包丁の世界もそこまで詳しいわけじゃないし、興味はあったけれどもそういう風に言っていただけるとも思ってなかったので、それもすごくびっくりして、びっくりします。でしかもそのもし興味あるんだったらあのやってもらっていいと、で組合のね、越前の組合のまあいろいろ、まあ、得意分野皆さんあるじゃないですか、はい、だあの種類もあるしいろんなジャンルの、うん、あの職人さんを紹介してあげますよと言ってくださってでそれで 下準備というかもう全部もうお膳立てですよね、してくださったわけです。あのやるんだったらじゃ あの紹介しますよと言われて、でいやこれはもうありえない、もうすごいチャンスだといただいたというところが始まりなんですよ。でやっぱりその、まあ、加藤よしみさんとか北岡さんとか、はい、まあ、佐治武さんとかもそうですけど、はい、その越前の組合の方をもう軒並みのね、はい、あの人気な、ね、すごい腕利きの職人さんたちばっかりを、はい、紹介してくださって、ね、でそこからスタートさせてもらえたっていうところなんで、もうすっごくもう恵まれてるし、うん、あの普通の、まあ、あのありえないことが、まあ、やらせてもらってるっていうか、だから皆さんあの僕がその脱サラしてあの包丁屋始めるって言った時に、うん、なんか理解できないんですよ、みんなハテナハテナハテナってなるんですよ、うん、でどうするの今からみたいな話、包丁屋やるんよって言ってえみたいな感じになるわけですよ、うん、はい、包丁屋みたいな、で大丈夫なみたいな、ね、いやうんそ食っていけるんかみたいな感じになるじゃないですか、はい、だからそのやっぱり昔ながらの包丁屋のイメージだとやっぱそうなんですけど、自分はまあそういう海外経験もあったし、まあ、海外ですごくまあ、ね、あの人気があって売れるっていうところもまあもう知ってましたし、でやっぱり今までのご縁っていうか今までのまあ私そのご縁はあのずっとちっちゃい時からやっぱり大事にしてきたつもりなので、はい、そこの部分でやっぱり人脈っていうか、はい、すごくあのよくしていただいてたので、それ でそんな不安はなかったわけですよ、人が思うほど、はい、で包丁やってやっぱりでもそういう儲からないとか、なんかあまりこう良くない、うん、昔のイメージのままの方が多くて、うん、でそれを変えてやろうと思ったわけです、うん、でやっぱりその包丁屋とか、まあ、鍛冶屋さんもそうなんですけど、はい、なりたい職業ベスト10みたいな、子供たちのなりたい職業とか、まあ、よくやってるじゃないですか、サッカー選手とか、うん、なんとかなんかどっか の, あの IT の、うん、とかあるじゃないですか、でそこに10年後ぐらいにそのベスト10に鍛冶屋と包丁屋を入れたいなと思って入れたいっすね、なかなかね、やばですよ、うん、なかなかハードル高いと思うんですけど、でもそのぐらいやっぱり子供たちの憧れだったり、はい、やっぱりその人気の職業だったり、うん、やっぱりそれで、まあ、食っていけるっていうことがまあ前提になるんですけど、そうですね、でもそういうふうに認知される社会っていうのをやっぱり作りたいと思ってて、はい、なので私自身もそうですし、まあ、梶原さんもですけど、はい、やっぱりもっともっとこう世にですね、あのその魅力っていうのをあのアピールして、でこんな包丁やってこんなに楽しいんだぜみたいなこんなにやりがいあんだぜみたいな、うん、世界の人とつながってね、こんなに喜んでもらえる、日本の伝統文化こんなすごいんだぜって
のをもっともっと伝えれるようにしていきたいっていう、うん、そうですね、包丁のイメージを変えて、はい、包丁屋っていうのをもっとこうあの子供たちに憧れられるような存在になるぐらいにやっていけたらっていうのは思ってますね。はい、でもちょっとさっき車の中で話してもらったやつで好きだったのが、まあ、日本人にこそ知ってほしい。そうですね、だからそうです、私もだから3年やってきて、はい、最初はやっぱりあの思考が海外だったわけです、はい、海外で売れるから、うん、海外に売っとけば、うん、まあ、なんとかなるだろうぐらい、はい、まあ、むしろ日本人の人は、あ、日本人はあの別に興味持ってもらわなくたって、まあ、いいやぐらいの感覚だったんです。でも途中であれっていう時があって、これは日本人にこそあの伝えるべきだと、うん、その価値を正当にというか正しくというか、うん、まあ、その伝える使命があるということに気づいたんですね、はい、そっからはもうずっともう完全にシフトしてしまう、まあ、もちろん海外もあの取引先ありますし、はい、あの卸しもやってるんで、それはそれで継続して、まあまあそこは もっとまた今後も力を入れていく部分でもあるんですけど、はい、でも一番力を入れないといけないなって思ってる部分って、やっぱりさっき言ったように日本人にこそこの文化的な価値とか歴史だったり、はい、こういう内刃物の世界だったり、はい、でその良さっていうところを知ってもらいたいっていうふうに今は思ってます。はい、ありがとうございます。で、コロナの話なんですけど、はいはい、タイミング的に多分コロナが流行りだしたことがあったんじゃないかなと思ったんで、そうなんです、影響あります。だから本当に起業したのがコロナとほぼ同時だったの。そうですよね。そうなんです、はい、で、よしやるぞって言って、はい、ね、気合い入れて始めたはいいけど、はい、本当同時にコロナがやってきて、はい、でもう軒並みね、家から出れなくなったりとか、町のお店とかもね、はい、したりとか閉まっちゃったりとかして、そうってやってたんですけど、ただなんか運が良くて、はい、東急ハンズさんとつながったんですよ。で、東急ハンズ広島店っていうのがあって、はい、そこで、まあ、これもご縁があったんですけど、まあ、ある人を介してその、まあ、私のことをすごくいいように言ってくださった人がいて、はい、で、ご縁があったわけです、はい、で、まあ、どことは言わないんですけど、はい、最初一番最初に事業を始めた時に、はい、やっぱりそういうところに話を持ち込みたくて、はい、もうどこも行くとこないじゃないですか、はい、だからとりあえずその百貨店とか行って自分を売り込もうと思って、はい、まあ、とある百貨店行ったんですよ、地元に、はい、さらですね、あ、行ったというか電話したんですよ、うん、もう無限に断られですねうちと取引構造ありますかから始まって、株式会社ですかからなって、で、いやもうダメダメみたいな感じだったんですよで、いやーと思って、いやそこまでかみたいな感じで、いやこっちから断るわよみたいな、もうそこまで言うんかみたいな、いや今事業始めて個人事業で始めたばかりなんですと、取引口座なんかあるわけないじゃないですかね、はい、株式の会社なわけないじゃないですか、個人事業で始めましたって言ってる、はい、言ってるそばからお得株式ですかとか、うん、なんかうちと口座あるの、取引口座あるんですかみたいな話になって、はい、いやないですって言って、でももうガツンってなって、いやもういいですみたいな、こっちがお断りですみたいな言いたかったですけど、はい、まあそれは言わないですけど、はい、で結局それで、ああそういや東京ハンズさんつながってたな、ちょっとつながりがあるなって思って、はい、お話ししたらやっぱ、まあ、間入ってくれた人がいて、はい、でそれでめちゃめちゃ会いたいって言ってくれたんですよ、東京ハンズさんが。もうこれはすごいですって言って、写真とかも、まあ、事前に送らせてもらって、でここは大体概要を言ってこんなことをやってますって言って、はい、連絡したらもうすぐ電話かかって、もう会いたいですって言って、商品見せてくださいって言ってくださって、でそこからトントン拍子で行って、やっぱりそのまあ会ったわけですね、まあ、結局まあ向こうのその、すごく興味持っていただいたので、うん、じゃあそういうところでまあやらせていただこうと思って、で定期的に出店というかポップアップですね、2週間とか、まあ、10日とか2週間ぐらいのスパンで、はい、月に1回とか2ヶ月に1回ぐらいとかで
やらせてもらって、そこで本当この世界をお伝えし始めたんです、はい、この世界観をやっぱりいろんな人に知っていただきたくて、はあ、で自分でそのコロナがあってどこにも行けなくて、はい、閉じこもってたって、はい、まあ、ネットショップはやってましたけど、はい、でも限界があるじゃないですか。そうですね。でやっぱりその売れる売れないよりもやっぱこういう世界を知っていただきたい、はい、特に一般の方に、はい、知っていただきたい、うん、興味持ってる方は調べてでもやっぱり見た、うん、探してね見に来たりとか、はい、ネットで調べたりとかできるので、はい、なんですけど、一般の不特定多数の方に やってみたらどういうことが起きるのかと、でそういう方にこそ知ってもらいたいって思って、うん、でポップアップっていう手段を選んだわけです。でこれが良くて、はい、東急ハンズの広島店って1階に入ったところにちょっと広いスペースがあって、はい、ですぐエスカレーターがあるんですよ、はい、でそこの横に、まあ、祭事場っていうかちょっとしたスペースがあるんですけど、そこを用意してくださったんですよ、ハンズさんが。一番いいところなんですよ、一等地なんです。そこでやってくださいと。で入り口から、正面入り口から入ると絶対見えるんですよ。絶対見えるし、見たくなくても見えるんですよ。そういう位置なんですね。ただみんなやっぱチラッと見るわけですよ、興味なくても。で目が合うじゃないですか。でちょろっとでも興味があったらやっぱり何ですかこれみたいな話になって寄ってくるわけですよ。でそうなったらもうこっちのもんですよね、うん、もうブワー言うてトークして、こんな世界なんです、こんなすごいんです、魅力的なんです、日本の電話特攻撃こんなんですって言って、わーって言うじゃないですか、買うっつって。いや得意そうですね。いや別に営業トークとかじゃなくて、はい、やっぱりありのままを喋ってるんですけど、はい、その職人さんこうなんですよ、はい、こんなに大変なの、この一本できるまでにこんな工程があってこんだけ大変なんですよと、こんな思いがあって作ってるんです、現場はこんなんです、職人さんこんな人なんです、はい、全部喋るじゃないですか、現場行ってるから全部喋るんですよ。そしたらやっぱりただねそこで包丁売ってるだけのおじさんじゃなくて、はい、まあ、そういう見方してくれるわけですよ、はい、まあ、代弁者というか、はい、職人さんの代わりにこうね喋ってる人っていうか、価値を伝えてる、文化を伝えてる、歴史を伝えてる、そういうことなんで、だからそこにやっぱり価値を感じてくれて買ってくださったと思ってるんです、はい、だから物の良さだけじゃなくて、はい、僕自身をその見てくれて、うん、その僕の後ろにいる職人さんとかそういう伝統工芸品とかそういったものの全てをやっぱり価値を感じたからお金払ってくれてると思うんですよ、はい、でそれが、まあ、すごく大事なことだったなって今思ってるんですけど、はい、まあその頻度で言うとそういうポップアップで行くことって減ってはいるんですけど、はい、やっぱりあの時にそうやって足がかりとして東京ハンズさんとやらせていただいて、すっごくその時やっぱりご縁ができて、また新しいお客さんが来られて、はいはい、そのご縁があって、まあ、そういう方は、まあ、全員ではないですけど当然一部の方は今でも2本目3本目買いに来てくださいますし、っていう意味ではもう本当東急ハンズさんにもすごく感謝してますね。すごいな。で特に一番良かったのはやっぱりその自分がこう会社にする前に知っておきたかったことっていうのがあって、はい、いろんな質問したりとか、その一般の人ですよ、はい、包丁に興味ない人ですよ、はい、包丁に興味ない人にが包丁に全く興味ない一般の通りすがりの人がこれを見てどういう反応するのかなっていうのをすごく興味があって、でデータですよね、データ取りっていうか全部取ったんですね。やっぱりこういう今日こういう人が来てでこういうことを言われたとかで、こういうところに興味を持ったりとかで、まあ、こういう話をしたけど、はい、ガン無視されて帰られたとか、まあ、いろいろなパターンあるじゃないですか、はい、だからその全部データを取って、はい、こと細かに取って、で一般の方がどういう反応をするのかっていうところをやっぱり一番知りたかったので、はい、そこはすごくデータを取りましたね。うん、でそれがまあ今実際こう
まあ、接客というか、うん、まあ、お話しする上でもその役立ってるっていうかね、たところはありますね。なるほど、うん、でその時、はい、一番僕にとってのやりがいっていうのは、はい、包丁屋で包丁売ってるのは当たり前じゃないですか、はい、包丁屋で包丁売ってて包丁に興味がある人が包丁屋に行きます、当たり前じゃないですか、はい、でも東急ハンズに包丁屋を買いに来る人ってごく稀なわけですよ。で別のもの、別の目的があって東京ハンズに来ました。でその人の足が止まりました、はい、で説明して、はい、いるって買うってなった時の感触、なんていうか快感、はい、ですよ、はい、だって包丁買いに来てないですよ、はい、そもそも全く興味ないわけですよ、はい、で行くじゃないですか、はい、出会いました、なんかちょっと気になりました、うん、でプレゼンテーションかけられた時間で急いでるかもしれないし、それはね、そもそも包丁買いに来てない人なんて、 そうですね、そんな時間かけられないじゃないですか。たまたま見かけた、たまたまなんですよ、本当たまたま足が止まっただけの方にこの1分とか3分とかぐらいでプレゼンテーションするわけですよ。で買うってなった時の快感ですよ。これがね、もうこの喜びというか感動っていうかないですね。だから今とは全く違うです、はい、今はもう予約制だし興味持っててくれててやっぱり来てくださるので、はい、それはそれでもちろんありがたいしやりがいももちろんあるんですけど、その東急ハンズでポップアップで行って何にも興味ない包丁なんて買いに来てない人に対してその価値を感じてもらう、はい、それもその短時間で言いたいことを詰め込んで職人さんのこととか歴史とか文化とか日本のそういう伝統工芸とか、はい、そういったことを含めて話をして、でお金は払うって、しかも安くないじゃないですか。そう、2、3000円じゃないじゃないですか。じゃないですよ、2、3万なんですよ。そうですよ、まあ、平均的にもっとするじゃないですか、はい、下手したそこを買うって言わせるという言っていただいた時のもう気持ち、嬉しいですね。嬉しいんですよ、価値を、ああ価値が伝わったって、よかったっていうですね、あれがやっぱりね、一番、あれがベースであります、僕の中で。ああ、なるほど。やっぱりその、何も知らない方に、その、伝えて、はい、お金まで払っていただく。はい。で、しかも、連絡来るわけですよ、買った後に。そうなんですか。よかった。すごい。めちゃくちゃ切れる。とか、こんなにいいと思わなかったとか、みんなやっぱり軒並み、お褒めの言葉ですよ、はい、嬉しいじゃないですか、はい、だから見て喜んでいただける、まずその美しさとかその工芸品的な要素がやっぱり詰まってるんで、そこでまず喜んでいただける、で使ってまた喜んでいただけるっていう2回喜んでいただけるものじゃないですか、はい、そこをすごくまあ買って帰った後もおっしゃっていただいたり、うん、で東京ハンズ広島店って八丁堀、まあ、立町とか一番まあ言ったら一等地なわけですよ。で繁華街なので料理人さんとかも来るわけですよ、はい、でそういう方がやっぱり買っていただいて、でそのまあその次の時だったり、まあ、すぐ連絡来る方もまあいらっしゃるんですけど、はい、でやっぱりリピーターの方とかも出てきたりとか、そうですね、本職というかプロの方ですよ、プロの方がやっぱりリピーターになってくれたり、でこれ良かったよとか言ってくれるわけですよ。で、それがすごい嬉しくて、ああって思って、やっぱりプロの料理人さんがそこまで言ってくださる。で、これはやっぱり自分も頑張らないといけないなっていうか、だって売る人は、あ、売る人じゃない、作る人は超一流っていうか、まあすごい人たちなわけですよ。で、それをじゃあ伝える人、まあ私なんですけど、伝え手が超一流にならないと伝わらないじゃないですか。そうですね。私あれ例えば100のものを私が50にしたり40にしたりしたら台無しじゃないですか、はい、そこなんですよね、半減してしまいますね。そこなんですよ。だから100のものは100正しく正確にその価値をお伝えしないといけないっていうところがあるので、はい、でそれが伝わった
らさっきみたいな話になるじゃないですか、はい、やっぱりリピーターになってくださったり、はい、こう直接電話かかってきたりよかったとか言ってくれるわけですよ。でそれがやっぱりやりがいの部分ですかね。なるほど、うん、嬉しいですね。やっぱそういうやってていやポップアップの経験はめっちゃ良かったんですね。そうですそうです、本当に良かったですね。だから経験としても役立ってるし、はい、嬉しかった、うん、で当然無視という言い方あれですけど、はい、興味持たずに変えられる方がまあ大多数なわけですね、はい、でもじゃあなんでこの人たちは興味持たなかったのかなとか、はい、やっぱそれ自分なりにこう反省というか、はい、こう分析して、はい、思い返してみて、でかここがこううまく伝わらなかったのかなとか、あこういうふうにもっと喋ればよかったなとか、あここ失敗だったなとかあるわけですよ、はい、でそういうのをやっぱり学べたっていう場でもあったので、はい、売れる売れないというよりはそのまあリサーチというか、はい、そういう何を求めてるのかと一般の方ですよ、はい、一般ごく本当一般の全く包丁に興味ない方っていうのはどういう包丁を求めてるのかとか、何包丁に何を求めてるのかとか、そういったことも学べたし、そういうすごく経験として良かったので、はい、東急ハンズさんに、まあ、直接こうそこまで言うことはないんですけど、はい、本当に感謝してます。あれがなかったらもう僕は続いてないです。うん、本当にもう多分個人事業で始めて、はい、数ヶ月でもう潰れてますね。いやでも聞いてて思ったのはやっぱ村上さんのそのデータ分析能力、はい、それがその努力があったからこそだと思います。どうですかね、まあすごく良かったんですよね。だって一般の方ですから、はい、何も興味ないから、包丁興味ない方ですから、はい、当然スルーが普通じゃないですか、はい、スルーが普通なんだけど、その中でいろんなこう、あ今日これとか、ここがお客さんこういうタイプだなとか、はい、あこういう包丁にこういうことを求めてるのかとか、面白そう、うん、だいるわけですよ、やっぱもうはっきり言う方も、はい、いや包丁切れればいいよと、はい、別にこんないいとか言う方は当然いて、ね、それ分かるんですよ、はい、主婦の方が、はい、いや別に見た目なんかどこでもいいよとかって言われるわけですよ、はい、まあ言う方もいらっしゃるし、なんかはい、で何を求めてるのかとかもあるし、はいはい、そういったのをこう勉強できたっていう部分はすごく良かったですね。なるほど、ありがとうございます。でちょっとさっきの黒崎さんの話にちょっと戻るんですけど、うん、黒崎さんとまあその包丁に触れて衝撃が走る前で料理とかされてたんですか、はいはいはい、村上さん料理は、はい、まあ学生時代が一人暮らしだったので、はいはい、関西のところですね、宝塚の辺住んでたんですけど、はい、その時はやっぱりそれなりには興味があったんですよ。ただそこまでのめり込むほどではなかったですね、うん、でも多分ですけど潜在的に包丁とか料理とかはやっぱ、はい、好きで、はい、でまあ今思えばですけど、はい、やっぱこういうジャンルというかこういう仕事って、はい、まあ行き着くべきしてべくしてたどり着いたのかなっていう気もするんですけどね。なるほど、うん、でまあ黒崎さんと知り合ったあたりから加速度的にやっぱり料理が好きになったのはあります。でなんでかっていうと、はい、やっぱり料理の楽しさっていうのを覚えてしまったっていうのがあって、はい、で包丁って包丁でこんなに料理の楽しさって変わるのかなっていうぐらいやっぱ包丁で違うじゃないですか。なので、まあ、黒崎さんがきっかけではあったんですけど、私基本的に、職人さんの包丁を仕入れたら使うんです。はい。で、それはなぜかというと、やっぱりできるだけ、まあ、タイプの違う包丁とか、まあ、新しい包丁だったり、ジャンルが違ったりちょっと、まあ、例えばコラボ商品だったりしたら絶対使うんですよ、はい、で なんでかっていうとやっぱり私が一番の愛用者でありたいと思ってて自分がやっぱり使ってみて、はい、特徴だったりその、まあ、切れ味もそうですけど、まあ、そういう使い心地とかもう含めて全部そういうのを自分で使ってみて特徴なんかを把握した上でお客様に
こう最適な一本を提案したいっていうのがあるんですよね。なので、はい、あの自分がまず使ってみてじゃないと口先だけの接客になるじゃないですか、はい、いやこれいいっすよって言って使ってみてください、あこれめちゃめちゃいいっすよ、めっちゃ切れますよとかって例えば言うじゃないですか。でも実際自分では使ったことありませんっていうと本当口先だけなので、うん、それでね、まあ何ですかね、騙しじゃないけど私それが嫌なんですよ。いやそうで、この包丁はこういう特徴があってこういうのを切るのには向いてますと、こういう食材を切るのには向いてます、でも万能じゃないですよと、いやこれででもかぼちゃは切っちゃダメですよとかで、よくねかぼちゃってよく言われるんですよね。ほぼ主婦の方皆さんに近いぐらいこれでかぼちゃ切っていいんですかとかって言われるんですけどいやだから全部そのやっぱりまあ細分化されてる部分もあるし、これはここまでいけますけどでもこれを切るんだったらこっちの方がいいですよとかっていうのもやっぱり自分で使ってみないとわからない世界でもあるので、で自分で必ず使うようにしてます、うん、愛用者でもあるし、はい、その伝え手でもあるし、はい、そういう職人さんの、どういう思いで作ったかっていうところまで含めてお客さんにお伝えしたいので、なのでお客さんはまあある意味安心してというか納得してというか、はい、あここまでねその言うんだったらっていうところはあるんじゃないですかね、はい、まあ喋りすぎてしまってここでお茶とか飲みながら包丁の説明まだかみたいなわしは包丁買いに来たんじゃないお前の話はもういいわいみたいなね話になることもあるんですけど、はい、なんかずっとここでサロンみたいに包丁カフェみたいになってる時ありますねなんか想像つきますで、包丁カフェもそうなんですけど包丁買わない人も来ますからね、はい、まあ、仕事と絡んでる方とかが多いんですけ ど、 あ、なるほど、まあ、包丁、まあ、興味ないというか包丁買う気ないんですよ。でもよく来るんですよ、やっぱこう話がしたいっていうか、でなんかずっとここで話し込んで、で結局今日包丁買わないんですかみたいなあ今日買う予定じゃなかったんだこの人みたいな感じですね。なんかサロンみたいになって、うん、でなんかこう人生論とか、はい、なんかその料理の話とか包丁、まあ包丁の話はするんですよ。で料理好きな方とかも来るんですけど、結局今日買わなかったんだみたいなでいいんですよそれで僕は、うん、だから、まあ、価値がしっかり伝わってもらえれば、うん、そこが第一段階だと思ってるので、はい、見に来てくださるだけでも いいんですよ本当に。特に初めての方とかこういう世界知らない方なんかは、うん、ああって言って知っていただくのがもう一番なんで、はい、存在をですね、はい、まあ、そっからの話なので、はい、別に話だけで終わって、うん、カニとまんじゅう食って終わるだけでもいいですし、クレの名物のフライケーキ出す時もありますし、でそういうクレグルメの話で終わることもあるし、はい、まあいろいろですね、うん、本当にあれですよ、充電がなくなるまで喋られたとかですね、うんうん、充電それはそれでちょっと、ね、面白いですね、初の充電なくなりましたっていう事件として扱ってもらえる。いやでも話が本当達者で、いや敵にやっぱ来たくなるんだと思いますよ。いやなんかね達者というかね、やっぱり責任があるんで、はい、職人さんに対して熱量がこもってるんですよ、うん、やっぱりね下手なことを言えないじゃないですか。はい、それですね、うん、だから正しくやっぱりお伝えしたいっていうのがあって、はい、その辺は大事にしていきたいなって思います。本当に中学の時もやっぱり はい、戻りますけど、やっぱ本当全力投球だったんですよ。ただね、その後にさっきの話につながるわけです。さっきの高校受験につながるわけです。全部に全力投球してて、でそれがゆえにガクーンと落ちたわけですよ。その落差ですよ、はい、ちょっと手抜いてたり適当だったら第三志望の学校だったりしても目標もないし、そもそも、はい、まあ別にまあ合格したけええわぐらいでなるじゃないですか。だけどもう目標が中学1年生の時にはっきりした目標があって、インターハイ行きたい、広島県代表になりたいとか、インターハイで剣道でインターハイ行きたいとか目標がしっかりあったわけです。だから余計にそのくじで外れて
第三希望、まあ、要は一番行きたくない学校に回されて、はい、ってなった時に落差が激しすぎてでゴーンって一気に落ちたわけです、はい、それはグレますね。グレるっすよね普通それはグレます、ね、でもう本当に3年間やさぐれて学校も楽しくないしもう全部こんなメガネこんな感じで何事に対してもこんな感じでなんか、まあ、見てるわけですよ。くっさーって、はい、うがった見方するわけですよ。全部斜めですよ。何事に対してもこいつなんか気に食わんなみたいななんか裏があるんじゃねえかとかなんかちょっとまあ何ですかね矛盾があるなこの話はなるわけですよ。でも良かったんですよだから、はい、そんな落差が激しければ激しいほどやっぱり学べるんでね、うん、ああやっぱり努力って報われないこともあるんだなとか、うん、社会ってこんな矛盾があるんだなとか世の中うまくいかないこともあるよなみたいなということを15歳にしてやっぱり学んだのでその意味ではすごく早熟だったというか良かったと思うんですよね。みんながだってキャッキャキャッキャ言ってなんか高校生活楽しいって言ってなんかはしゃいでる時期じゃないですか、うん、で好きなことやってね恋愛して、好きなことをやって美味しいもん食ってとかまあ一番高校生って何事に対しても楽しい時期じゃないですか、はい、その時期が一番どん底でしたからね僕、はい、で友達もそんなにいないし学校も行かないしで好き先生に怒られるしでそういう生活してたからもう普通の高校生活では体験できない3年間をまあ時期に多感な時期にしてるのでそれが本当その後の人生でめちゃくちゃ役に立ってて本当良かったなと思うんですね。あの時の苦渋が悪くて本当良かったなと思うんですね。良かったですね。本当良かったんですよ、あのまま第一希望で行って剣道部入ってそこそこ頑張ってって言ってたらで勉強も今その時みたいにしてないし、うん、行きたかった大学にも行けないしいろんな出会うべく出会った人たちにも当然出会えてないしで今も全然今ここに絶対いないんですよ、はい、全部繋がってるんですよ。だからそのあの時の屈辱と反骨精神と、ね、いろんな社会の見方ができるようになって、はい、でやっぱり世の中のね、はい、正しいこととか間違ってることとかいろんなことをこう見てきて見れるようになってとか、はい、で結局それで出会った黒崎さんとの包丁の、まあ、黒崎さんとの出会いを通じて、はい、この世界とを知ることになって、はい、でこの世界っていうのがやっぱり僕が、日本人にこそ、本当にお伝えしたいことがいっぱい詰まってる、はい、まあたまたま包丁っていう分野だったんだけどまあそれが自分が伝えたいことだったと。まあ手段というか、まあ、その道具というか、まあ、手段がこのたまたま包丁だったっていうことで、でまあ今こうして包丁を扱わせていただいているわけですけどね。いやー繋がりますね本当に。繋がりますよね。だから高校英だと高校まあ中学からその英語が好きだったっていうところに始まり、はい、まあ今当然海外とのやり取りがあるわけじゃないですか。はい、まあ全部まあ英語なわけ で、うん、でそこの部分でも役立ってますし。で出版社時代のいろんなこう一人で全役やってたあれこれ、まあ、やらないといけなかったこと、はいはい、そこで出会った人釣り人とかもそうですし、まあこう叱られてばかりの日々だったその時期とかっていうことも含めて、うん、全部がこう今までこう点在というか全部バラバラに散らばってたものっていうのがこの仕事をし始めてこう一直線にこう全部がこうつながったっていうですね、まあ、自分でもあって思ったっすね。そういう瞬間がありましたね。あーって思ったですね。全部つながったこれみたいな。うわーって自分でもびっくりして、はい、こんなに全部つながるんかなって思って
全部こうガチガチこう行ったり来たりみたいなこういろんなことやってきてね、いろんなことに興味持っていろんなことをやってきてで下手の何好きじゃないけどもこういろんなことばっかり手出してでやってきたことがこの仕事がもう全部つながってるっていう今につながってたっていうところでこれってなんかすごい、まあ、自分でもあれですけど、うん、なんかすごいなと思って怖いくらい本当に怖いくらいつながってて、ね、だって釣りの取材って一回ぽっきりなことがほとんどなわけですよ、はい、ただたかが 2,3 時間の釣りの船の上だったりあの初めて出会う方とちょっとお話ね聞いてでそれを取材してで終わりもう二度と会わないことがほとんどなわけですよだけどそういう人と未だに繋がってるんですよそういう人がいきなり村上さん包丁欲しいんだけどなんか魚さばく包丁ないとか言ってくれるわけですよだから全部が繋がってるんですねただそこはあの私自身はやっぱりご縁っていうのをすごく、はい、あの、まあ、自分では大事にしてきたと思ってて、はい、やっぱり出会いっていうのは一回ぽっきりかもしれないし、まあ、何回もその先つながることがあるかもしれないけど、はい、でも、まあ、一期一会じゃないけど本当に一生で一回しか会わない方って、まあ、大半なわけじゃないですか、はい、だからその一瞬をやっぱり大事にしたいなと思っててでだから覚えてくれてることもあるし未だにその全然接点がなかったもひょっこりこう連絡が来てその包丁中見さんのとこで買いたいんだけどとか言ってくれることもあるしだからずっとそういうあのご縁の連続というか、はい、そういったことがつながっててまあ今があるんだなっていうことでそれでまあ人脈っていう部分ではあのできてきててでそれこそがまあそのご縁と人脈っていうのはまあ自分の財産ですかね思いますねありがとうございます村上さんの、まあ、休日の過ごし方とか、はいまあ、趣味とかですね、そういったちょっとお話を、はい休日っていうのが実はなくて、はい、あの忙しすぎて決めてないとか決めてないんですよあなるほど決めてないし湧いてくるんで仕事が、はい、仕事というか、まあ、あのやりたいことが、はいうん、湧いてくるので、はい、その休日っていうの概念がもうないんですよ、はい、実は、はいうん、で自分って休日ってやらないと休日ってできないんですよね、まあ、自営なんで、はい自分のね、あの、でやってることなので、はい、それはもう、しょうがないっていうか、はい、別にまあ、別にいいんで、それはそれでいいんですけど、はい、で、休日っていうのはなくて、ただ、まあそうですね、趣味はアウトドア全般が好きで、はいはい、カヤックも、シーカヤックもやったり、はい、あと、釣り、まあ、まあ釣りのね雑誌社いたぐらいなんで、まあ、釣りも大好きですし、はい、でキャンプとか登山とか、まあ、このすぐ、はい、あのここが見える山が呉市で一番高い野呂山っていう山で、はいまあ、そこの登山とかもずっとちっちゃい時から、はい、まあまあ遠足が登山なので、はい、840m ぐらいあるんですけど遠足登山なんですよ小学生で 840m ぐらい小学生の遠足 ですか小学校の遠足登山なんですよ毎年、はい、毎年ですよ1年生からで登山でしょでスポショーとかやってたらあの登山でしょ行事がで子供会とかで行事登山でしょ、うん、でなんか友達とかでなんかやイベントなんかやるっつ登山でしょで年に何回も上がるわけですよ結構高い山なんですけどこの辺ではだからあのもう本当に庭みたいなもんですよねこのまあ、田舎なんでそこ海ですしすぐ、うん、海もあって島があって橋があってでずっと橋伝いに行くと、まあ、飛島街道って言うんですけど橋伝いに行くと、最後今治市の、岡村島っていうところまで橋につながっててもう今治に四国なわけですよ愛媛県なんですでそこまでも行けあの自転車で行けたりしますしなんで、まあ、自転車乗ったり、釣りしたり登山したりキャンプしたり
カヤック乗ったり、はい、そういったことが、まあ、趣味ですね。ありがとうございます。ただそれをする時間がないっていうことですね、今は、うん、最後の質問になります。はいはいはい、はい、まあ、今後の展開、はいはい、そうですね、まあ、小さい展開、まあ、割とその近未来というか、はい、のやりたいことっていうのが、まあ、あって、はい、まずですね、実は今週土曜日なんですけど、はい、調理師の試験を受けるんです。筆記試験で、これなんでかっていうと、まあ、料理が好きっていうところもあるんですけど、その包丁屋やってて、まあ、さっきの話にもつながるんですけど、包丁屋のイメージを変えたいっていうのが一つ自分の中のテーマであって、だからそのまあ憧れを持たれるような職業、包丁屋とか、まあ、鍛冶屋もそうですけど、ちっちゃい子が憧れるようなかっこいい、かっこいいし、まあすごくまあ魅力的で、職業としても憧れを持たれるような位置づけに持っていきたいっていうのが、まあ、あるんですね。で、まあ、そういった意味でも最先端、まあ伝統の最先端っていうところを突き詰めたいっていう部分があって、でそこがありきたりの包丁屋ではなくて、やっぱりその部分でも人がやらない包丁屋っていうのをやりたくて、まあ、新しい包丁屋っていうか、で包丁屋の概念を変えるっていう意味で、自分で調理して、その調理したものを、包丁屋なんだけど調理したものを提供するっていう包丁屋、はい、他にないですよ、うん、聞いたことない、聞いたことがないですよね、はい、だから包丁屋なんだけど料理も出るっていうことをやりたい。でさっきも接客の部分にも通じてて、僕料理好きで、趣味料理なんですよ。めっちゃ料理好きなんですよ。しょっちゅう作ってるんですよ。この包丁使ってます、この包丁いいですよっていうのと、いや私実は調理師免許持ってて、ちゃんとね、実習とかそのあれもして勉強もして、で免許ちゃんと持ってて、なおかつそういうのをいろんな料理してて、こうインスタとかでもこんな料理あげててやってるんですよって言って、この包丁おすすめですっていうのはちょっと違いますね。はい、自分が料理をちゃんと知識も持ってて、いろんなことが頭には入ってて、まあ、経験もあって、でそれで最適な一本をおすすめしたいわけです。そこの部分で調理師免許を取りたくて、はい、今週末筆記試験受けます。でさっきの話じゃないですけど、まあ、お客さん来られた時に、普通だったら和菓子とか、まあね、お茶とかコーヒーとかを出して、うん、まあ、ちょっとどうぞって言って出すんですが、その時に僕が、ちょっとすいません、ちょっと準備してきます言って、だって戻ってきて、はいこれどうぞって出てきたのが握り寿司っていうですね、はい、抹茶と握り寿司っていうセットで出てきたら、多分これ誰もやってないと思うんですよね。話題性すごいですよ、ね、うん、これ包丁屋で握り出すってことないと思うんですよ。ない、聞いたことないです。ないですよね、はい、なのでそれ なんでじゃあ握り寿司なんですかって、まあ当然その寿司職人さんとか、その上手な方とかプロの方とかからしたら、お前何言ったよお前みたいなことになると思うんですけど、ただ私はその寿司って日本文化とか日本の、まあ、米文化、はい、でもあるし、はい、その魚、魚食文化の頂点だと思うんですよ。で、お寿司って切るだけじゃないですか。切るだけで勝負っていうか、その切るだけの料理ってなかなかないですよね、はい、世の中、世界中切るだけで評価されるっていう。で、それって究極じゃないですか、お刺身って。まあ、お刺身をね、握れずにそのまあシャリに乗せてっていう。でその握り寿司って、そういう日本の文化とか、そのもっと言うと切り口の美しさとか、まあ、その佇まい、出来上がった時のその一貫こう出された時の姿、うん、それがまさに日本の伝統美とか日本的美しさとか日本の文化とか、そういう象徴だと思ってて、
で、そういう意味でやっぱりこうこれも含めてですね、そのお寿司も含めて日本文化、日本のそのまあ大げさに言うと継承していくすべき、はい、そのものだと思ってて、うん、だから握り寿司をここに来たお客さんに対してちょっと僕が握ったんですよって言ってでちょっとびっくりさせて、寿司が出るんすかみたいな、包丁見に来たのにみたいな感じでちょっとインパクトを受けてもらって喜んでいただいて、でその日本文化をそういったものをひっくるめてトータルですね、こう私はプロデューサーとして喜んで帰っていただきたいんです。やっぱりわざわざ足運んでね、県外からとか来られるわけですよ。で、来たところが、なんか、普通の包丁屋だったら、なんか申し訳ないなと思って。ホスピタリティ精神ですね。そう、ホスピタリティ。うん、そうそうそう。おもてなし。うん、やっぱり、僕、基本的に、人を喜ばせるのが大好きなんですよ。で、それがやっぱ一番こう、生きがいというか、はい、やりがいというか、なんですよ。はい、だから、常に、まあ、ここ別にいいんですけど、いらないというか、別にあれなんですけど、ほんと常に、この人、今日どうやったら喜んでくれるかなとか、はい、何喋ったら喜んでくれるかなとか、何をこう、差し上げたら喜んでくれるのかなとか、はい、そういうのずっと考えてますね。で、それが楽しいんですよ。それが楽しくて、やりがいだから、多分この仕事も合ってるんだと思います。初めてのお客様に対してもやっぱりその辺はね、しっかり抜かりなくですね、あ、行ってよかったって、あそこ葉隠さんとこすごい雰囲気よくて、なんかサロンっていうか、なんかお茶とかなんかいろんなもの出てきて、なんか会話も楽しくて、なんかよかったよ、包丁買わんかったけどみたいな、最後包丁買わんかったんだけどねみたいな感じでいいと思うんですよ。なんかこう心地よく感じてもらって、はい、でまあこの世界を知ってもらえたら僕はそれでまあ第一段階クリアなんで、はい、っていう部分でやっぱり、はい、人に喜んでもらいたいっていうか、どうやったら喜んでくれるかなっていうのは常にこう頭の中でこうめくってますね。もうリッツカールトンみたいな刃物ですねないと思います、こういう包丁あんまり、あんまじゃなくてないですね。ないですね、です本当は別に売れなくても、うん、売れなくても、なんて、まあ、言い方変ですけど、売れなくても売れるんですよ。はい、まあ、海外もそうですけど、その時売れなくても別にいいんですよ。結局ね、思いが伝わってるかどうかっていうところが一番大事で、伝わってたら、まあ、覚えててくれるし、まあ、その皆さんやっぱタイミングがあるんで、買い替える時に例えば、はい、あ、そういや包丁見に行った葉隠っていう店そういやあったなぐらいで思い出してもらって、あ、そういやなんか菓子が出てくるんかもと、寿司が出てきた包丁屋があったなぐらいで思い出してもらったら、あ、こう包丁買い替えなきゃ、ちょっと行ってみようかぐらいで買い替える時にまた来てもらったら、もうそれでいいわけじゃないですか。その時ね、やっぱ価値をしっかり覚えててくれて、はい、いいなって思って帰ってもらえれば、まあそれでいいかなとは思うんですけど、本当にそう思ってて、はい、で、割とやっぱりその、資金力ないので、会社としてもまだ、ペイペイですし、で、まあ、今からなんでね、本当にもう本当今、さっきも言ったんですけど、はい、まあ魚で言ったらもうぬめり取ったとこですよ今。分かりやすい。料理、魚料理で言うともう本当に初歩の初歩ですよ。まあ、はい、言ったらもう締めたぐらいでもいいですよ。ね、分かりやすい。エラ切ったぐらいでもいいです。血抜きぐらいでの段階だと思ってます。会社としては。はい、なんで。今からどんな料理にしていくかっていうのは本当に今始まったばっかりで、はい、どんな料理、どんな美味しい料理を作っていくかっていう部分で言うと、はい、今後の展開としては、はい、まあお寿司を出したり、まあ、調理師取ったり免許取ったり
そういうったところはまあ割と近未来っていうか、うん、まあいつまあまあいつでもとか、まあ、割と早くできると思うんですよ。であとはそのまあ包丁越前市、越前打ち刃物っていうのが私メインなんですけど、まあ、全国扱ってますけど、はい、まあメインは越前打ち刃物で、うん、越前市竹譜っていうところなんですけど、越前市ってすごく面白いところで、日本の伝統工芸がすっごく詰まってる、まあ、ものづくりの街なんですよね。でその例えば、まあ、越前打ち刃物の包丁もそうですし、越前和紙、紙ですね、和紙もそうですし、あと越前漆器、漆の漆器、越前焼き、やあの焼き物もありますし、越前タンス、まあ、タンスっていう分野も、まあ、あの伝統工芸であるんですけど、はい、こんなに一つの、まあ、そんなに広くないあの町の中で、はい、5つも伝統工芸があるわけですよね。すごいですね。この町はすごく魅力的で、はい、私何回も行ってますけど、行くたびにこう発見があって、すっごく歴史も文化もあって、すごく大好きな町なんですよね。で包丁は包丁で、私まあ包丁屋なので当然扱ってて当然なんですけど、漆器ですね。漆器がすごく今自分の中で熱くて、はい、で漆器、まあ器ですよね、はい、器と包丁ってすごく親和性があるんですよね。当然まあ食べ物に関わっていることなんで、はい、で料理を盛ったりするのもまあ当然器ですし、はい、であと酒器って言って、漆器の中でもお酒を入れて飲んでおちょこみたいな漆器もあるし、はい、でお酒と包丁と漆器、まあ、器、はい、この3つをすごく親和性があるので、はい、この3つを絡めたいんです、うん、私の中で。で越前漆器も当然すごく歴史も文化もいろんな魅力があっていいものなので、包丁と漆器のコラボっていう、まあ、イベントですね。そのスポット的なんですけど、スポット的に、包丁と漆器、まあ、越前打ち刃物の越前漆器の伝統工芸コラボ展っていうのを考えてます。でこれはなんで広島でっていう話なんですけど、まあ福井ってまあ知られてないわけですよ、うん、広島の人に、うん、遠いし北陸でイメージ湧かないわけですよ、東尋坊ぐらいしか、はい、まあ言ったらあれですけど雪国とかそうです、ね、東尋坊とか、はい、ぐらいしかないんですよ、永平寺とぐらいなんですね、恐竜博物館と、はい、ぐらいなんですけど、やっぱりそういうイメージの中で、いやめちゃくちゃいいと、私も全国行ってますけど、いろんなとこやっぱりずば抜けていいわけですね、越前市って。なので包丁だけじゃもったいないじゃないですか。なので包丁と漆器っていうのを展示して、まあ、そうすることによって越前市をもっと知ってもらえるきっかけになるし、例えば包丁がそこまで興味なくても、あこの漆器はねみたいな、漆の世界すごいね素敵ね、うん、みたいなのも感じてもらえると思うし、まあ、逆もあると思うんですよ。っていう意味で呉でね、地元呉ある広島あたりでそういう伝統工芸、2つの伝統工芸をコラボした、はい、その工芸品展みたいなイベントをやりたいなっていうのは、これはもう来年実現できると思います。おできると思いますね、はい、うん、で展開としてはそうですね、握り寿司、伝統工芸コラボ、はい、まあまあ調理師、はい、まあ、これはもう近々もう今年来年ぐらいの話でできて、はい、今こういうギャラリーというかそのショールームなんですけど、最初やろうとしてたのが水槽買おうとしたんですよ。水槽アクアリウム的な、アクアリウムじゃなくて海の魚、はい、海の魚、海の魚を泳がすんですよ、ここで。ほう、で海の魚を泳がして何するかっていうと、捌くんですよここでないでしょなかなか、ね、で結構やっぱさっきも言いましたように、今までのそのご縁っていうか、はい、人脈というか、まあ、お付き合いの中で釣り人さんとか、はい、魚やっぱり捌きたいっていう方がすごく、魚料理されたいっていう方が多くて、でそういうのに興味を持っている方も多いわけです。なので
ちょっとまた脱線するんですけど、はい、お魚教室っていうのを過去にやったりしてて、実はこれ幼稚園でも地元の幼稚園でもお魚教室っていうのをやって講師で行ったんですけど、これは魚釣った魚を直に見るっていうのとで観察して絵を描くから始まり、魚拓にします、それさばきます、で魚の体ってこうなってます、切ったらこうなるんですよ、皆さん切り身しか知らないかもしれないけど魚ってこういう体してるんですとかところから始まり、実際デバ包丁でさばいてみせて、まあかわいそうとか言うんですよ、だけどそれ命の教育なので、そういったところも含めて食イコールやっぱり命なので、皆さんねかわいそうかもしれないけどやっぱり植物も野菜も命ですよと、まあ魚も動物も命ですよと、こうそれを含めてかわいそうだけど皆さんそうやって毎日生き物をいただいて命をいただいて成長というかその生活というかね生きておれるんですよっていう話を幼稚園でしたりとか、そういうお魚教室とかも やってるんです。でお魚教室でまた新たにやろうと思ってるのが研ぎ教室は研いだことないとか、魚ってやっぱり包丁で研ぎって絶対必要じゃないですか、だから魚教室の中にこれ大人向けなんですけど研ぎ教室入れたり、広島大学にその魚の権威の魚学の権威の方がいて、その方は先生ともつながってて、その方が生態とかもお話できるし、まあ、座学ですよね、魚のこう生態とかについてもすごく噛み砕いて説明していただけるし、でさっきのイタリアンの竹原の、うん、シェフの方なんかに実際調理してもらって、おいしい、こんなそこら辺に泳いでる魚がチヌとかクロダイっていう魚、まあ、いっぱいいるわけですよ、泳いよ。でみんなやっぱそんな持って帰らないんですよ、分かってないから、分かってないというかこの辺の人もう飽きてるんで、飽きててもうほんとすごく美味しいの魚なんだけど、そういうのを持ち帰らなかったり、それでそういうのをチヌをさばいたりしてで食べてもらって、あこんな美味しいんですかっていうの取り組みしたり、まあ、それ別のプロジェクト瀬戸内の恵みプロジェクトっていうのがあって、そういうのもやってたりするんですよ仕事以外で。でそういうところもあるし、だからまあ要はそのお魚教室っていうのをこう広く一般市民にというかそういった形でやって、料理教室、魚研ぎ教室、そういうの、いろんなのも含めて一つの講座っていうかとして1日がかりで、まあ、釣りに行ってもいいですし、釣りに行った魚でお寿司握りましょうでもいいですし、そういったのもやりたいと思ってるんですね。が、まあ、近未来系のそのやりたいこと、はい、でまあ大きい10年何年後になるか分かんないですけど、包丁博物館ですね。包丁博物館で刃物の産地行くと、まあ、ご存知の通りなんとか刃物とか、まあ堺は堺刃物、越前は越前、ミキはミキで、そのところどころでもちろんなんとか刃物会館とかなんたらギャラリーみたいなところであるじゃないですか、はい、でもそれそこの土地だけじゃないですか、じゃなくて全国の日本全国から集めたその包丁ですね、はい、それを一箇所に集めてどこっていうことじゃなくて、これが日本の包丁なんですよっていうのを一つの建物の中で全部そこで完結する博物館、これをやりたいんですよ。それを宮島でやりたいんです。神宿る島宮島で、そこで全国の包丁を集めて古い新しい、もちろんあると思うんです、今もう作ってない包丁もあるかもしれない、これから作らなくなる包丁もあるかもしれない、だからできるだけ早急に言い方変ですけどもう作っておられる方にできるだけ早くお会いして、その包丁を買わして、これはビジネスじゃないですかね、これは展示用なので自分で買ってそれをストックしておいて、でいつかその全国の包丁屋、こんな鍛冶屋がいたんだ、まあ、過去になるかもしれないし、こんな鍛冶屋います、現在進行形かもしれないけども、とにかく全国各地で独創的な包丁を作っておられる方いっぱいいると思うんで、まだまだそういう方の、まあ、そういう鍛冶屋さんからいろんな包丁を集めて、で
全国こう日本地図があって、でここのなんとか刃物さん、なんとか鍛冶屋さんのこれが包丁がこれですよと。で過去のものがあってもいい、もちろんね、正倉院のね、日本最古の包丁っていうのが正倉院のあそこになんか保管されてるらしいですけど、はい、まあそこまで昔じゃなくても、まあどっかから出土した包丁、どっかの遺跡からどっか古墳に収められた包丁とかでもいいですし、はいはい、まあ、そういったのもまあまあもうそれをまあ借りてるかどうか別として、そういうその過去からの過去から現在に至るまでの包丁の歴史が、日本の包丁の歴史が一目で分かるような建物ですね、そういう展示できる博物館みたいなものができたら、これはね僕は夢ですね、夢です。めっちゃ興奮してます今僕それやりましょう。いやこれね誰もやってないですし、はい、結局その自分のとこがの紹介で終わってしまうじゃないですか。まあ当然それはそれでそこの産地、そこの刃物産地それぞれあるので、それはそれでもちろんそういう形になるんですけど、だけど全国のまとめたものってないんですよ。で例えば海外から来られて、そこに行けば、まあ、宮島だったら宮島観光できるじゃないですか、まあ、観光目的じゃないですか、うん、だけど、まあ、ついででもいいんですよ。なんかここちょっと変わったなんか包丁ってかなんかあるなみたいな、包丁ミュージアムみたいなの書いてあるなみたいな感じでふらっと立ち寄ってもらってもいいと思うんですけど、結局海外の方も宮島多い、宮島って海外の方もそうですよ、日本人も多いですよ、うん、日本人も多いから日本人にもめちゃめちゃ見てもらう機会があるわけですよ。これもう割合のね、パーセンテージの機会の話なので、できるだけ多い方がいいわけです。でそれじゃあどこが一番いいかって、まあ、この近辺で言うとやっぱり宮島が一番いいんですよ、私の中でね、はい、どこがいいかなって思った時に、はい、まあここからもまあ比較的近いし、で自分が、まあ、どういった形になるかはもちろんわからないんですけど、はい、包丁博物館できたら海外の方ももちろんですし、日本人の方もああ日本の包丁ってこういう世界なのかと、日本の包丁の歴史ってこんなのかと、日本の包丁文化すげえなと、日本の人のその食文化とか食に対する執着、江戸時代とかね、そのにこう日本の食文化って花開いて、まあ、いろんな食べ物が誕生して、まあ、明治の頃からまた洋食が入ってきて、またさらに進化してとかあるじゃないですか。その日本の食文化もやっぱりそこで、学べる施設にしたいわけです。で包丁ってやっぱりその進化してて時代とともに変わってきてて、で西洋の包丁が入ってきたのも明治時代ぐらいからね、鎖国の時代もあったんでしょうけど、長崎とかでしょうけど、まあ、いろんな形で入ってきて、食の西洋化に伴ってまた使う包丁が変わってきたり、で私たちの家庭で例えば昭和初期に使ってた包丁が今ないわけじゃないですか、はい、なきり包丁の黒内とかだったりするんですけど、うん、そういうのはないわけじゃないですか今。だけどそれも含めてまあ食文化ですし、でそういう今もう消えかかってる、まあ消えかかってるというあれなんですけど、言うとあれなんですけど、まあ一般の家庭でなきり包丁のいわゆる黒内の包丁って昭和の初期の頃って割とどの家庭でもあったりした、まあ、割合で言うと高かったと思うんですね。だけど今どの家庭もほぼない持ってないと、消えつつあるわけじゃないですか、はい、でそういうのももったいないというか、やっぱりそこをもう一回掘り起こしていくのも私の 役割だと思ってますし、でそういうものをやっぱりこう時代とともにこう変遷してきているものとかを一堂にこう展示してこう分かりやすくこうまとめた一つの施設っていうのをできたら、はい、それこそ日本人の方にも、はい、PR できるんじゃないかなと思って、それはもういつになるか分かんないですけど、はい、僕の多分老後のライフワークというか、まあ
なってたらいいなぐらいで。やりましょう。僕が館長で、やりましょう。そこの受付して、やってたらいいなぐらいで。はい、最高ですね。すいません、ずっと喋ってる。カットしてください。まあでもよかったです。まあ言いたいことはもう、お伝えできましたので。はい。いえ、ありがとうございました。はい、ということでいかがだったでしょうか。これでハガクレスさん、村上さんとのお話はこれで終わりです。ここまで見ていただき本当にありがとうございます。あの動画でもわかるとは思うんですけど、村上さんのそのホスピタリティ精神ですよね。本当にリッツカールトンのような人を喜ばせたいっていうね、思いっていうのがかなり強いんですよ。そして僕のすごくね好きだなと思った部分があって、職人の思い、職人が作ったものをそのままお客様使い手に届けたいっていうね、100のものを下げずにそのまま100のまま伝えたいっておっしゃってましたよね。もうねまさにそうだなと思いました。本当にもう聞いててもう気持ちよかったです。本当にありがとうございました。ぜひねこのハガクレさん、村上さんに会いに行ってみてはいかがでしょうか。そして今からですね、広島の観光地そしてグルメ情報をお伝えします。ではまずこちら、ガンスという食べ物、皆さんガンスってご存知ですかね。僕は初めて知って初めて食べたんですけど、このガンスっていうのはどういった食べ物かっていうと、魚のすり身と玉ねぎの揚げ物なんですけど、これがね見た目想像以上にうまかったんですよね。すごいふわっふわなんですよ。で現地の人に言われたのが、揚げたてが一番うまいって言われたので、もう揚げたてのね熱々のをいただきました。では次、広島といったらお好み焼きですよね。僕あの実は広島のお好み焼きっていうのを食べたことがなくて、初めていただいたんですけど、あのとりあえずびっくりしたのは、広島にお好み焼き屋さんめちゃめちゃあります。あ、広島の方って本当に大好きなんだなと思って、愛されてるんだなって思いました。そして広島焼きの特徴って言ったら麺ですね。大阪の関西の方だとその小麦粉をねたくさん使ってるんですよ。だからね粉々らしいんですけど、広島焼きっていうのはもう麺です。もう麺を食べてる。小麦粉感はほぼなくて粉もんって感じじゃないですね。まあその麺なので粉なんですけど、そのたこ焼きとか関西のお好み焼きとかそんな感じではなかったですね。僕はめっちゃ好きでまた食べたいなって思いましたね。あとですね、これも面白かったんですけど、メロンパンのメロンパンっていうのがあるんですよ。そのメロンパン屋っていう名前ですね、お店の名前がメロンパンっていうお店があって、そこが出してるメロンパンっていうのがあるんですよ。でこれ結論言うと、中身に白あんがたっぷり入って、なんかビスケット生地に包まれてるようなメロンパンなんですけど、その世間一般のメロンパンじゃないんですよ。形もラグビーボール型で全然違うし、だから広島県民以外の人がメロンパンだと思ってこのメロンパンを食べたらメロンパンじゃないんですよ。でもですよ、このメロンパンあの癖になります。なんかね中毒性あるんですよ。はい、ぜひ広島に行った際はねぜひ買ってみてはいかがでしょうか。では次、こちらは陵上の200階段という場所なんですけど、ここは海上自衛隊のドラマとか映画で有名な海猿のロケ地となった場所です。その聖地としてとても有名な場所ということで行ってきました。あの200階段っていうのはもうその数字の通り200ね段あるんですよ。階段が実は200ちょっとあるらしいんですけど、あのとりあえずねめっちゃ筋トレになります。すごい疲れるんですけど、疲れた後のこの景色もう最高でしたね。では次、広島といえばやはり原爆ドームだとは思います。こちらの原爆ドームも実は初めて行かせていただいたんですけど、あの行って生で見れてよかったです。やっぱり歴史の教科書だけじゃ全くわからなかったですね。やっぱり伝わらないんですよ。写真とか動画だけじゃ現地に出向かないと、今日の話じゃないですけどね、本当に現地に出向いてその本物を見るってこと、そこの空気感を味わうってことがもうね重要だなって改めてこの原爆ドームを見て思いましたね。では次、これで最後なんですけど、呉といったらやはり海軍ですね。戦艦大和が作られた場所とか潜水艦とかそういった場所でものすごい有名なんですけど、そこでそのクルーズですね、船を出してくれて、その海の内側からその船とか潜水艦っていうのを見て学べるっていうのがあるんですけど、それに行ってきました。最後はこちらの動画を流して締めようと思います。あの本当に美しいのでぜひねうっとりしてください。そして興味持った方はぜひ行ってみてください。ではですね、アフレカを終わらせていただきますので、ここでお別れしたいと思います。もしね今回の動画少しでもいいなと思っていただきましたら、ぜひグッドボタンとチャンネル登録よろしくお願いします。それではまた次の動画も潜入続きますので、ぜひ楽しみにお待ちください。それでは呉の夕暮れクルーズですね、どうぞ。日本に戻ってまいりまして、この鹿島もこの旅ですね。はい、続きまして、もう一つ世界一の船がね今ドーク、今度は赤いですね。この船はおそらく皆様がテレビに言って一番よくお見かけしてるんじゃないかと思いますがね、今から11年前の東日本震災の際、東北の被災地にこの輸送艦にですね、災害支援車両の自衛隊のトラックを、まあ、60台以上満載いたしましてね、東北の被災地に派遣されました。
上の看板はヘリコプターの発着スポットになってますね。こういった行方不明者の捜索やですね、救助活動にも従事したんですね。で東北津波に発生しまして港湾施設が破壊されてね、普通だったらね荷物の上げ下ろしができませんでしたが、この輸送艦には後ろの扉の中にエアクション艇という水陸両用のホバークラフトが搭載されて、飛行径の 76mm 単装速射砲ですね、ここから3位筒がズドンと発射されますが、で1分間に何発弾がここから発射されるかというと、昔の戦艦ヤマトは1分間1発か2発しか、ね、発射できませんでした。このアブクマの大砲1分間60発から80発ね、連発ぐらい連発可能ですね。1分間に1秒間に1発以上のスピードで弾が飛び出すんですね。はい、でぐるーっとこのですね後ろにはこれ普段は弾丸なんか全てコンピューター制御、もう正確無比な弾道計算を描きまして、ピンポイントでねこれ命中させることが今可能となりました。その上ではこれレーダーマストですね、水上レーダー、航行レーダー、航空レーダーってね各レーダーが設置されております。海に向いておりますね。これ高性能20ミリ間砲出ます。ここからダダダダダと、なんと1秒間に50発、1分間に3000発の弾が手に、これで木製のミサイルを全て撃ち落とします。はい、まあ、こういった武器が搭載されている現在の護衛艦でございますが、全ての迎撃艦は先ほど大隅同様の後ろにはこういった自衛艦機という旗が掲げられておりますが、今日はですね、この無配色の艦艇色、もう夕日を浴びてね、オレンジ、黄金色にね、輝いております。どうぞね、ここ写真をお撮りください。そして今度は今から奥桟橋越しにはね、今度もっと一回り大きな護衛艦がね、あちらへ行くバス止まっております。今からそちらの方を向かっていきますよ。はい、そしてぐーっと今度はね、イギバースの突端にまだ3隻の船が止まっております。桟橋越しに艦番号422が、これ補給艦のトワだって船ですね。全長167メーター、結構大きな船です。これはちょっとね、これから F バースか横からも見ていきましょう。ぐるぐるです。もう1500円払うだけの価値がございます。めぐるめぐシャッターさんも連続ついてまいりますよ。今から皆さんはね、はい、ここからね、写真を撮られると、この艦船めぐる元を取り返すことができませんからね。はい、皆さん、その指が検討になるくらい、その撮影中に出ていきましょう。はい、ご覧ください。今ね、こちら、本日は、これがね、今聞こえますか？はい、自衛艦機おろし前5分前ということで、一番現在の日本の海上自衛隊の主力潜水艦の前に当直のこの立たれておりますが、もうちょっとしたら、この潜水艦下のハッチからね、もう一人ね黒い制服を着た白い帽子をかぶったね肩がね上がってこられてます。それちょっとちょっと注目してください。はい、で一足だけにあって護衛艦さだなみの方はね、その黒い制服を着た方がねなんか歩かれてきましたね。看板上今上がってこられましたね、あの方ですね。はい、でこの方がね、はい、今から歩かれますよ。でこちらでね、まあ、皆さん向き合った状態ですね。でこの手前はここでね止まります。で敬礼しますよ今から。はい、はい、今敬礼されてね、この今ね立たれてね今来られた方っていうのがこれ艦長の代理の当直士官の方ですね。はい、各船、はい、この後ろにも皆さん当直士官の方がもう気がついたら皆さん並ばれております。この当直士官が見守る中、今から自衛艦機が一斉にこれ降ろされますね。
はい、どうしてもという方がいらっしゃったら、これも海上自衛隊にも入隊してください。はい、でもなかなか潜水艦はね、エリート部隊なんでね、厳しい触れをかけられて潜水艦上艦できるのは海上自衛隊隊員のうちの全体の 4% 未満、なかなか狭き難関ですが、まあ、それでも皆さんやっぱ潜水艦乗られることが海上自衛隊さんのね、皆さん憧れらしいです。そして今度は護衛艦さざ波ですね、もう自衛艦機が降ろされました。遠くには山の頂からは厳島神社があります。宮島の御船や山口県の島々もね、一望北の海の玄関口にある島が見えておりまして、その対岸にある光町の岬の東端にある白い建物がね、海上保安大学校、あそこで海上保安課の幹部育成する大学があるか、海上保安庁の先生、11月1日の自衛隊記念日にはね、このマップにね、電飾を、イルミネーション、本当にね、これデコレーション、イルミネーションの、デコレーションを施しましてね、伝統感触での、なんか行うらしいですね。